キャバクラは、主に男性の皆さんがよく行くお店ですよね。お酒に、きらびやかな店内に、綺麗な女性たちとの会話。初めの頃は、素敵な非日常を感じるかもしれません。しかし、そんな素敵な時間を日常にしたい、といった欲が出てくると、失うものが出てくるようです。今回は、そんなキャバクラに夢中になってしまった一致の経験談です。キャバクラに夢中になって失ったもの。勝手に語っていく。書き溜めてないから少ないけど頑張るから許して、読みにくかったらごめん。どうぞ。10年付き合って、妻と結婚した。新婚なのに、妻の仕事が忙しくてすれ違いばっかりでね、構ってくれないと浮気したくなるってマジだ。子供ができても旦那には構ってやってよ俺、子供いなかったけどこうなったけど。そんな時に付き合いで行ったキャバ嬢に一目惚れ。今まで付き合いでしか行ってなかったけど、嬢に惚れてしまったので週3ぐらいで通った。年齢も年齢だからそれなりに金持ってたんだよ。当たり前だけど、キャバ嬢って営業のラインするだろ。今ならあんなの仕事のうちだと思ってスルーできるんだけどさ。妻が構ってくれない寂しさからついつい LINE しちゃったわけだ。その LINE が付き合ったばかりの恋人同士みたいで楽しくてね、その上週3で通ってたから嬢とも仲良くなって、おはようからお休みまで LINE しまくった。楽しいからいいんだよ、人生楽しめ。キャバにハマると金かかりそう。それが半年ぐらい続いたわけ。その頃に妻がようやく落ち着いてきたんだけど、俺その頃には妻のことなんてどうでもよくなった。妻といるより、嬢と LINE してる方が楽しい。妻といるより、嬢とご飯食べに行ってる方が楽しい。妻といるより、嬢に会いに店に行ってる方が楽しい。ってな。完全に妻が悪い。俺もそう思う。いや妻は頑張ってくれていたよ。楽しませようとしてくれていたし、一緒にいてとても楽だった。嬢が仕事や学校で忙しい時には、妻にべっとりだったし。わかるぞ一よ。妻はその頃、あまりに忙しくてすれ違い生活だったことを理由に、仕事を辞めていた。だけど俺は家で飯を作って待っている妻が煩わしかったんだよ。今までは仕事で家にいないから週3で嬢に会えたし、堂々と LINE もできた。でも今は家に妻がいるから、気軽に夜に外出できないし、LINE もこそこそしかできない。それがすごいストレスで、そのストレスから逃れるために嬢に会ったり LINE したりした。書き留めてないんだら、はよ。頑張るから許して、あと妻の悪口は勘弁願いたい。その嬢、専門行きながらキャバクラで働いててね。その専門が俺の仕事関係でもあるから、そこでまた意気投合というか、レポートとか相談に乗ってあげてた。専門行きながら、レポートも頑張る嬢、家で掃除、洗濯、食事の支度しかしない妻。妻に対して、不満というか嫌悪というかそういうものが芽生えてしまった。秋に嬢の誕生日があった、嬢のためにいろいろしてあげたくて、数十万するバッグをプレゼントした。もちろんバースデーイベントにも行った、花も。妻に花なんて送ったことないけどな、嬢は素直に喜んでくれた。結果的に誕生日だけで30万近く使ったんじゃないかな。妻にプレゼントをあげた時のことを思い出した。妻に似合うと思って選んだアクセサリー、奮発して10万近く出したのに、妻はあまり嬉しそうじゃなかった。あいつは俺からのプレゼントなんてちっとも喜びはしない。それに比べて嬢はどうだ、あんなに素直に喜んでくれている。妻に何か買うぐらいなら、嬢のために使いたい、そう思うようになった。この気持ちはわかるわ。わかっちゃいかんぞ、もっと喜んでくれないと寂しいことを伝えてからだぞ。そう思ったら、俺の給料を妻に預けるのがバカらしくなった。妻が仕事を辞めたら俺の給料を預けてやりくりする計画だったのを、生活費しか渡さないことにした。そうした方が自分が自由に使えるお金も増えるしな。妻はそれでも文句を言わなかったし、美容院も行ってるし、生活費は足りてるもんだと思ってた。俺は相変わらず嬢に飯をご馳走したり、店に行ったり、LINE したりの生活。妻は何か気づいた様子だったけど、何も言ってこなかった。その代わりっていうのも変だが、ダイエットを始めて付き合い始めの体重になっていた妻。でもそんな妻を見ても、内心ちょっとバカにしていた。どうせ痩せたってそのレベルだろ、嬢見習えよって。妻は気遣いのできる人だった。必要な時にそっと必要なものを差し出してくるような人。いい歳して常識がない俺を、怒るわけでもなく、こうした方がいいよってアドバイスくれる。男を立ててくれるタイプって言えばいいのかな。高卒なんだけど、ちゃんと新聞も読んでニュースも見てて、学歴コンプからか資格は無駄に持ってたな。妻が食卓で話すニュースの話題が、頭に残って取引先の人との会話で恥をかかなかったことなんて何回もある。でも俺はその時、あいつは寄生虫だ、ぐらいに思っていた。もうすでに涙が。俺もこれ書いてしんどかった。一がクズなだけだった。本当にクズだよね。パンツ脱いだ。ふぅ。そんな生活が長く続くわけもなく、ついに妻から。キャバクラ嬢に会いに行っているのは辛い、悲しい、寂しい。付き合いでしか行ってない。
特定のこと飲んでるわけじゃなくて、フリーだから心配するな。LINE も営業だよ。実際は LINE も日常にしていて、指名もしてる、会いに行くためだけに一人で通ってる。ちょっと休憩、ですか S。キャバに月平均いくらくらい突っ込んでたの ?10 万ぐらい。上にそんなに金かけてて、セックスもしてたんだろ気になる、抜くとか関係なしに、そんだけ金突っ込んでやれないとかあるの結局してないわ。仕事何リーマン、それでも時々妻が。付き合いでキャバくらい行くのも、一人で息抜きに行くのも止めない。でも、天外デートは嫌だ。それでも俺は言ってないから安心しろ。そんなことに金をつぎ込むほど俺はバカじゃない。少しだけ感じた罪悪感には目をつむることにしていた。そんな生活が約1年続いた。週3が良いの上に、イベントごとの出費、情もだんだんおねだりになってきて金はどんどん減った。妻には子供できた時にために今からなるべく貯金しておこうって言われていた貯金も使い込んだ。お互いの親が、結婚祝いにくれた金もね。そして突然切り出される。離婚してください。逆もそうだろうけど彼女嫁さんに構ってもらえないと寂しいからね。そうなんだよ。でも妻が同じようにホストや他の男に、って考えたら言い訳にはならんのだ。俺は訳がわからなかった。何の根拠もなくこの生活はずっと続いていくものだと思っていた。例えば小さな不満を口にすれば、改善してくれる。家庭では、夫の役割をしていればいいと考えてる部分があった。相手が俺に折れてくれて当然で、妻には俺と別れる気なんて絶対ないと思っていた。それぐらいの愛情を感じていたんだろう、無意識に。キャバクラにハマったからというよりはこいつ自身の問題だろ。妻が忙しくて構ってくれないとか言い訳にもならんぞ。本当にその通りだ。こっちが仕事忙しくて妻がのパターンも多いもんな。思ったより普通の展開で少し安心した。俺の中では大事件だった。でも心の中で少しだけ、離婚すれば情と付き合えるだろう、という気持ちもあったというのも情には、何度も言われていた。奥さんがいる人は部屋に入れません。他の客よりは明らかに仲が良くて、天外デートも断られたことはない。LINE もすぐ返信してくれるし、好きと言われたことも何回もある。プライベートのことも明らかに他の人より知っている。結婚はできなくても付き合うぐらいはできるだろう。ふむふむ地獄へまっしぐらの予感。キャバ嬢すごいな。完全に手玉に取ってる感じだな。完全に手玉に取られましたわ。でもこれって上等手段なんだな。知らなくてまんまと引っかかった。ついに、今まで積み重ねてきた結婚生活が終わりを迎えるかもしれないという危機に直面した一致。しかしながら、夢中になってお金もかけてきた上との幸せをつかめるかもしれないという希望を抱いています。一致は、奥さんを選ぶのか、それとも上を選ぶのか、どちらでしょうか。結果、あっさりと離婚した、慰謝料なし、財産分与のみ、使い込んだ金については何も言われなかった。10年の付き合いを一瞬で手放すって、相当なもんだよね。相当なことをしたんだと思う、俺も10年ダメージや。これいつの話なの ?1 年前。グズ。本当にその通りですわ。想像がたやすいと思うが、俺は情を口説きまくる。だがなかなか家にあげてもらえないどころか、発射する機会も与えてくれない。おかしいと思いながらも、ここまで金をつぎ込んだのだから1回ぐらいやりたいのが本音。ギャンブルと同じで、引くに引けないから相変わらず今までと同じペースで注ぎ込む。やらない方が引っ張れるから、やれそうに見せてやらないよ。つぎ込んでつぎ込んでつぎ込んでもまだ出る価値がある人にはやるかもしれんが、月30くらい店で会社員なら先が見えてる。貯金が底つくのが、月100&プライベートアルファが期待できるなら付き合うかもね。そんな生活が何ヶ月か続いた頃に、ふと気がついた、今までより金の消費ペースが早いことに。だって妻はずっと美容院も行って、小綺麗にしていた、美人ではないけど清潔感はあったと思う。今まで二人で暮らしてたんだぞ、そんなわけあるか、と思うが金は減っていく。給料たくさんもらってるの?それとも蓄えたくさんあったのか。同年代よりはちょっとある程度、貯金があった。今40くらいかな。34だわ。一方で、たまたま女を外で見かけることがあった。男と一緒だったが、客だろうと思っていた。だがその日、LINE をしても返信がなかったことが違和感として残った。俺はどうしても気になって、掲示板を見ることにした。その掲示板は嘘ばかりのひどい批判が書いてあるから、見ないでネット上に言われていたので今まで見たことがなかった。怒りに震えることになるのか。西野カナになったわ、本当になったわ。掲示板には、女の黒い噂がたくさん書き込まれていた。俺が買ってあげたバッグ、アクセサリーをいろいろな人からプレゼントされていた。でも、天外デートの時、いつも使ってくれていたのに。後から調べたら、同じものをねだって、一個だけ使ってあとは売るって上等手段なんだな。そして同棲している彼氏がいることも書いてあった。通りで固くなに家に入れてくれないわけだよな。あちゃー。キャバ嬢怖い、絶対行かないことにするわ。
可能なら行かない方がいい。キャバ嬢風俗嬢ってなんだかんだ彼氏いるよな。それかホストが良いか。てかなんでキャバ嬢がホストなんか通うんだ。自分も同じことしてるんだから言ったらバカ見ること分かってそうなものだけど。もともとホスト狂いでホストにうまく誘導されてキャバや風俗へ、それでも貢ぎ続けるタイプ。キャバや風俗で小銭稼いで余裕があるからストレス発散にホストで遊んでみた。もしくはホストが営業でやってきた、金銭感覚緩いからハマっちゃった。年に、3回くらいだと非日常感あって楽しいよ。どんな言葉で誘惑されようが俺はいかんぞ。覚醒剤だってちょっとだけなら大丈夫、気持ちいいよって勧められるじゃないか。まあそれぐらいならね。それでもジョーは可愛いし、話も聞いてくれるし、店に行くことはやめられなかった。店外デートも変わらずにしていた。でもあっけなくそれも終わりを迎える。ジョーが卒業した、そして同じぐらいショックなことを、俺は知ることになる。じらしてくるな、先が気になる。ティッシュ準備した方がいい？本当にたまたま、妻の友人と遭遇した。適当に挨拶をするが、離婚した手前少し気まずい。この人はそもそも俺らが離婚したこと知っているのかもわからない。妻ちゃんのこと、知ってる？妻は病気だったらしい。それも離婚をする前に発覚してて、発覚を理由に離婚に踏み切ったこと。使い込んだお金の使い道も知っていたけど、今更お金が戻ってくるわけじゃないから何も言わなかったこと。妻は俺の金をなるべく使わないようにして、自分の貯金を崩して生活していたこと。ティッシュは涙を拭くために使おう。どうして、思わずつぶやいた言葉に、妻の友人が妻の気持ちを教えてくれた。結婚するタイミングで仕事が忙しくて、寂しい思いをさせていた後ろめたさから、キャバ嬢と遊ぶのも我慢してた。一君と付き合えた時間が幸せだったから、お金はもらわないことにしたどうせないだろうし、子供も望めるか怪しくなったから、もういよいよダメだろうと思った。いつか私のところに戻ってきてくれると思ったんだけどな。どうしてこうなっちゃったのかな。人間って極限が来ると気持ち悪くなるんだな。もう足元がね、不安定に感じるのよ。高いアクセサリーよりも、コンビニのケーキとか小さいことで喜んでくれたこととか、アクセサリー渡した時も、嬉しいよ、でも自分のために使ってもいいんだよと言ってくれたこととか。あれ？パンツから汗が。家に帰ってくると、電気がついていること、ご飯の匂い、行ってらっしゃいお帰りなさい気をつけてね、必ず言ってくれた言葉。遅くなって連絡なしで帰るといつも、心配した無事でよかった。12年一緒にいたんだ。本当にたくさんのことが溢れてきて、自分がなんでそれを当たり前だと思ってしまったのか。俺ね、本当に後悔してるんだわ。プロポーズしてさ、妻の両親に結婚させしてくださいって言ったんだ。自分のできる限りで彼女を幸せにしますって言ったんだ。どうして俺は今一人なんだろう。まあ自業自得なんだけどね。だからこのスレ読んで、少しでも感じてもらえることがあったらいい。幸せにする、いつまでも幸せにするとは言ってない、付けを払ってもらうぞ、よっめ。本当に妻がそう言ってくれればいいのに。まず俺の反省としては、寂しい時に寂しいって伝えること。言葉にしなくても分かってほしいなんておごりは捨てる。例えるなら犬のように分かりやすく表現をする。あとキャバクラが酔いは節度を持つこと。でも奥さんや彼女が妥協してくれた案を受け入れる柔らかさを持てるといい。あと金は使いすぎないこと。当たり前のことに感謝の言葉を惜しまないこと。キャバクラが酔いが前提なのか。1はまた失敗する。てか他の女でそこまで、してくれる女はいない。1と付き合う女なんていないよ。短期間ならいるかもしれないが。本当にそれは思う。もうしばらく恋愛怖い。涙。可能なら奥さん側にも伝えたい。プレゼントは全力で喜んでもらいたい。嬉しい楽しい大好きだけで幸せだから言ってほしい。まんまドリカムだけど俺としては真面目。わかる。親密な仲だから、そう妻が信じているからこそ、素直に不満そうな顔を表現したんじゃないのか。でも奥さんもわからなかったりしてね。何が不満で何が欲しいのか。まあ夫のそばにいたかっただけなのかもね。奥さんはお金や物が欲しかったとは思えないし。事実、夫の金の使い道を知っても責め立てず、すれ違いを理由に仕事を辞めてたし、気持ちをお互いに素直に表現しなかったのが今の敗因か。まあ素直な気持ちって言っても何が素直かわからんが、とりあえずスレを妻に見せるべき。気持ちを妻に素直に表現しよう。その後はどうなるかわからんが。まあ普通の人は貯金使い込むまでハマらないから安心していいと思う。金があればハマっていいわけでもないからな。節度を持って遊びましょう、だな。この話で問題なのってキャバクラに通ったことじゃなくて嫁が病気のことさえ気づかなかったことじゃないの？病気のこと気づいてれば離婚もなかったと思われ。違う、ジョーが卒業したのがショックだったんだ。よく嫁よ。キャバクラにハマって妻をおろそかににしたことか、本当にそこ後悔。で、嫁は今何してんの？今は仕事復帰してバリバリ働いております。そして1は別のお気に入りに巡り合ってまた貢ぐのであった。キャバクラ付き合いでしか行かない男になった。
総額いくらよ。言えない金額。そんな後悔してんなら元嫁んとこ行けばいいだろ。死んだとか再婚したとか、戻れない状況なら仕方ないけどさ。もう玉砕済みだわ。月10万で貯金なくなるか？店だけで10万だぞ。天外デートしたらもっとだけど、事実が怖くて書きたくなかった。言い忘れてた。お疲れ様でした。俺も一度よく考えてみるよ。ありがとう。その一言だけで書いてよかったって思えるわ。何の病気だったの？てか復縁できるんじゃないの？復縁するつもりがないならいいと思うけど。婦人ケイトだけ。もう戻れないんか？戻りたいけどな。キャバ嬢も風俗嬢もいろいろ、もちろん良い子もいる。そりゃそうだけどな、金で時間を買ってることを忘れないようにしたいな。歳は俺と同じくらいやんけ。でもこういうのって客観的に見れるから一のことクソみそに言えるけど当事者で周り見えてないし気づかないのかもな。俺もなキャバクラに金落とすやつを冷ややかに見てた時期があったんだぜ。誘われてキャバに行ったことがあるけれど、ハマることはなかったな。甘えられても遊びとしか思えなかった。自分は女の子にモテないという自覚があったからかもしれない。結婚指輪をはめたまま行く自分もなんだが。指輪はめていく方がいいと思う。その方が奥さんも安心。え？復縁あるわけねえじゃん。献身的に尽くしたのに、おっさん寂しさ理由にこのざま。自分勝手なもら男なんて願い下げじゃね？病気持ちの元嫁にこれ以上付きまとって不幸にしてほしくない。俺もそう思うが決めるのは当事者で俺らがガミガミ言うのは筋違いだわな。本当にごめんなさい。で、今後どうするの？誰かと再婚するのかこのまま後悔と暮らすのか。今は何も考えられんよ。ひたすら後悔と反省を繰り返してる。月10万なら太いわけでもないのに、よく天外デートしてくれたな。デートは日曜日にしてたの？田舎だからな、それぐらいでもよかったんだろう。デートは日曜もあったな、金土日出勤の子だったから。無責任な推測だけどそんな元嫁ならいつかまた位置がまともになったら戻ってくれる気がするんだけどな。今は逆に位置が耐えて成長する時期なんだろうな。ありがとう、反省して努力するな。まあ後悔することってのは大概は元には戻せないから後悔するんだよな。気づいた時には時すでにおっしってさ。本当にその通りだ。おっしなんか以上に思ったことか。弁護士通さず慰謝料なし、財産分与のみ一日でも早く別れたい。嫁有能。本当に嫁はすごいわ。俺が逆の立場なら無理だ。今日は何事もなかったようにこうしてクリーマン捕まえて年2回海外旅行行ってタワマン住んで。2年後にこう授かって有名幼稚園に入れるんだろうな。嫁は何一つ悪くないのになんだかな。ジョーはど田舎で暮らさず、都会へ出てったよ賢い。彼女いるのに初風俗行ってみようと思ってたが絶対行かないわ。一致と元妻は別々のところで幸せ見つけてほしい。今の幸せ大事にして。幸せにね。その方がいいよ。妻の幸せを100万倍祈っといてくれ。邪魔とか。それぐらいはっきり言ってくれた方がためになる。年400マソぐらいか、20×12、60×3、誕生日、クリスマス、ホワイトデイ、究極無駄な金だね。もっとだわ、本当に無駄な金だった。復縁のついて書いてる人多くてびっくり。自分の欲望のためだけに大金散財して嫁は尽くしてくれてたのにそれをうざがる。若い女に騙されて将来産むはずの子供の資金使った間抜けとなんて絶対に復縁なんて無理。これ以上元嫁を不幸にさせるな。可能性はゼロに近いから安心してよ。大卒で10年付き合って結婚してる時点でグズ臭しかしない。グズだからなんとも言えない。読み直したけど悪いの全部1だよね。上に400魔装2年だよ。10年後、20年後に上が1のそばにいると思うのか。奥さんかわいそす。それでも1のこと好きだったんだろうに。その通りです。結局現在何も残ってないし幸せを感じる瞬間すらない。彼女がいないから風俗行く、付き合いで行く、くらいまで NG だとちときついね。このスレの話がびっくりするぐらい今の私の状況に似てる。いやって言っても、こそこそ LINE したり天外デートされてる。他の女の人にチヤホヤして告白してるところなんて見たくない。好きだけどもう別れた方がいいのかな。俺から言えることは、その不満を素直にぶつけてあげてよ。それで嬉しい楽しい大好きをわかりやすく伝えてあげて。そこまでして変わらなかったらもうダメだ。別れろ。彼氏の話なのか、旦那の話なのかわからんが、縁を切った方がいいよ。嫌と言ったのに止めないんだよね。まともな男なら妻か彼女を優先にするんだがな。同意。大事にしてもらえてないし、戻ってもまた同じこと繰り返す。ただの都合のいい女？女は愛されなきゃダメだわ。セックスレスとかなら話は別だが。キャバクラや風俗の良さがわからないな。高い金払って若い女にお世辞を言ってもらって何が楽しいんだろう。風俗も高い金払ってセックスはしないんでしょ？オナニーの方が手っ取り早いし清潔だ。セックスなりフェラなりするよ。神さんいる人なら神さんとやった方がいいんじゃない？
毎日いろんな男が出入りする穴に高い金払って突っ込みたくないと思うんだが。若くて可愛い子とエッチしたいってこと。あとはギャンブルと同じドキドキ感。俺は嫁さんいないけど。俺も結婚してないからわからないけど飽きるのか。でも風俗も不倫も神さんに与える苦痛は一緒だろうからお金のかからない不倫の方がいいよね。お金は大事だもんな。それは浅はかすぎるぞ。一般的に見たら不倫の方が胸クソやで。マジか、じゃあ浮気だとどう？一、二回の体だけの付き合い。バレなきゃいいけどバレた時は離婚覚悟しないとね。離婚覚悟して浮気不倫する奴はいないと思うけどな。え、でも風俗バレても離婚されない？嫁にもよると思うけどな、風俗行ったのバレて離婚は稀だと思うよ。俺の連れで付き合いで風俗行っても何もせず話すだけってやつもいるしな。キャバ嬢は誰に似てたの？佐々木のぞみをもっとギャルにした感じ。女に恵まれない男が風俗使うのまで否定されるときついわ。その後、妻から改めて話を聞いたから、妻のことは信用できるだろ。まあ反省もしてるみたいだし、そろそろ次に向かってもいいんじゃないか。今は本当に無理、妻のことばっかりだわ、元妻って書きたくないレベル。なんか島工作の話を思い出した。いかがでしたか？まさに、大切なものは失って初めて気づく、という言葉がぴったりなスレでしたね。読んでいても、別れを選択するのが惜しすぎる素敵な奥さんだったことが伝わってきます。スレ内では、寂しくさせた奥さんにも非があるか、という議論もありましたが、皆さんはどう思いますか？続いては、こちらのスレを紹介します。華やかな夜の世界、といったイメージのキャバ嬢。今回はキャバ嬢の一致が、スレ民の様々な質問に答えるスレです。あまり聞く機会のない内部事情をぜひお楽しみください。仕事終わりのキャバ嬢だけど質問ある？暇だから答えられること答えてくよ。お疲れ様です。一番疲れる客ってどういう人ですの？ありがとう。初めて来たお客さんが休みの日に会いたがることかな。ほほう、人気ですのね。割とそういう方いらっしゃるのです。昔はフリーのお客さんにつくこと多かったからそういうお客さん多かったけど、今は指名席しか行かないからほとんどないよ。男の子に会いたい、そういうとこ知らない？そういう専門のお店があったりするよ。男の子バーとかカフェとか、キャバクラにはいないな。マジか、回答ありがとう。アフターで枕やったことある？てか実際あるの？割に合わなくね？しないしない、売れない子とかはやってるらしいよ。でもやれたらもうキャバクラ行く必要なくない？とん、そうだよね。ノルマが本当にヤバい子とか狙えばいけるよ、頑張れ。イケメン来ると濡れる？人間だからね。でもイケメンよりも気遣いできるお客さんの方が惚れる。お疲れー。24時間のバーとかよく行くの？疲れた時とか行く時もあるし、付き合いで行く時もあるし、人よりは行くんじゃないかな。全レストはすごいね。気を使わなくてもいいのに。気を使うってよりもキャバ嬢とかにこういう場所の人も興味あったりするのかなーって好奇心だよ。そうなのか？やっぱ、近くにライターないと不安。なの。なくすと地味に焦る。お客さんに火をつけられないからね。おっぱいの間に入れると忘れないで済むので全国のキャバ嬢はおっぱいに挟むべき。挟むおっぱいあればね。ところで、どのあたりのお店なの？ヌーブラ使えば B カップでも挟めるようになるよ。今は歌舞伎町だよ。歌舞伎町か、ライバル店多いね。頑張って。お店がライバルなのはお店の人だと思う。私たちはむしろ女の子がライバル。女子の内部構想は、マジ怖いです。そうだねー。最近もドレス破れてる事件あったりしたしドロドロだよ。月収いくら？今は60くらい。性病怖くないの？風俗嬢じゃないから関係ないかな。まあ私個人では性病に限らず全部の病気怖い。有名人とか来たことある？ないない、自称有名人ならよく来るけどね。俺は新宿の〇〇だ、店長出せ。って人、ヤーさんじゃん。矢のつくじ流用は本当よく来る、でもおとなしい人ばっかりだね。ぼったくりの店の見分け方教えて。客引きとかはやめとけば大丈夫って聞く。お店の客引きじゃなくて、紹介ね。そっか、歌舞伎町客引きすごいじゃん。歩いてたら2、3人には絡まれるから怖くていけないわ。怖がらなくても大丈夫だよ。無視すれば諦めてくれるからね。歌舞伎でおすすめのうまいご飯のお店ない？麺匠竹虎好き。ホステスとキャバクラの違いって何？わあ、ごめん、わからないかも。ホステスはお客さんにたくさん女の子作って聞いたよ。ボーイとか黒服さんと付き合ってる子いる？うん、一組いるね。店員がつまみ食いしたご飯みたいでなんか嫌だよね。一回何円ぐらいかかるの？1時間なら1万円用意すればお釣り来るね。席に着いた女の子に一杯飲みなよって言うとサービスかなり変わるからその分も含めて。なんでキャバクラってホスト入店禁止なの？建前だね。風俗に落とされる可能性考えてじゃないかな。行ったことないからわからんのだがよく聞くセット料金って何がセットになってるん？時間のことだよ。そこのお店で何分でいくらって決まってるのね。例えばワンセットが60分で5000円だったら2時間いたら1万円になるよ。
衣装とか髪のセットとかは自腹？衣装は自分で買うよ。髪の毛はお店のヘアメイクさんにお願いしてるよ。歌舞伎町のキャバ嬢とか絶対ビッチやん。思うよね。憧れだけで入ってくる子は股が緩い子多いね。残ってる子はむしろ硬いよ。夢も何もなくてごめんね。経験人数は？私かな？私は4人だよ。意外と少なかった。年齢は？今23歳だよ。魔女だから仕方ないね。なんでキャバ嬢になった？誇りはある？最初は時間短縮で稼ぎたいって思ってたよ。うん、お給料に恥じない働きしたいと思ってるから誇りはあるね。偏見かもしれないけどキャバ嬢ってヤンキー上がりが多いイメージ。多い。でもヤンキー上がりの子は挨拶とかしっかりできるからかっこいいよ。1ヶ月でどんくらい稼げるん？普段は60くらい。イベントとかバースデーになれば200も全然夢じゃない。ヤンキーや族上がりは上下関係きっちりしてるから。できてない子はしばかれるって聞いたよ。何歳までやろうとか考えてる？キャバって何歳までできるのかね。目標金額達成したらすぐに辞めるよ。35歳でもキャバ嬢やってる人はやってるし売れてるよ。適当な中小企業の社長捕まえて結婚したいとか思わない？キャバ嬢に入れ込んでる時点で結婚したいって思わないかも。それって他の人にも惚れたりする可能性があるってことでしょ。ボディタッチ一切禁止？膝に手置くのは？本当は一切ダメだけど、よほどのことがない限りは暗黙の了解だよね。女の子に嫌われたいとかがない限りはやらない方が無難だよ。目標金額いくら？何目的のお金？目標は1000万円、あとちょっと。下の子たちの大学の学費と私の資格試験の学費と結婚資金。キャバクラってなんか食えるん？出前すれば何でも食べられるよ。自腹だけどね。彼氏いるの？いるよ。キャバクラやってるのは知ってるよ。下の子たちとは兄弟ってことか。すげえ姉ちゃんだな。そうだよ。しかも一人大行きたいとか言うので姉の威厳を見せつけてやりたいっていう自己顕示欲がすごいだけの姉ちゃんだよ。医大なんて何千万かかるのか。最低でも2000はかかるね。国立を受けるには受けてくれるみたいだけど落ちたら私立だね。大変だな。2000万って授業料だけだろ。ああいうとこって金持ちばっかりだから遊ぶだけでも桁が違いそう。そうなんだよね。でも奨学金で通う人もいるみたいだからなんとかしてあげたい。そもそも実家が太い家ばかりなんだろうからもしかしたら遊び相手すらできない可能性もあるよね。キャバ嬢ってめっちゃ稼げるねんな。税金やら社会福祉ってどうなってんの？税金は個人事業主として払ってるよ。今後の人生で何で足元救われるかわからないからね。社会福祉はないよ。真面目にいい大学行って大企業入っても初任給20万超えないという事実。やっぱり水商売が一番賢いのか。真面目に働けば未来がある程度あるけど水商売の未来は暗いよ。現に私もお昼の仕事に就くために働いているからね。今こんだけもらってたらせっせと昼の仕事するのが馬鹿らしく思えるでしょ。一生懸命働いても給料は今の半分ももらえないと思うよ。キャバ嬢の仕事の大変さをわからないで言うのもなんだけど。それでもいつ自分自身が売れなくなるか怯えながら暮らす日々よりはいいよ。それに実際自分に使うお金は毎月10もないからね。昼の仕事に就いたら好きに使いたいな。それに、お仕事の大変さはやってる人にしかわからないからみんな同じだと思うよ。JRO さんのお仕事の大変さも私は知らないしね。その人が何を大変だと感じるかはそばから見てたらわからないもんだよね。目標金額早く貯まるといいね。お仕事頑張って。なんてことないようなことも本人からしたら一大事だったりするもんね。JRO さんも頑張ってね。キャバ嬢が稼げるのか稼げるキャバ嬢しか生き残れないのか。どっちもあるんじゃないかな。肝臓大丈夫？1月に健康診断したら健康そのものだったよ。実は飲んでるように見せかけてあまり飲んでないからかもしれないね。人気でないキャバ嬢が風俗嬢になるパターンって結構あるの？ちらほらと見たりはするね。でも結局風でも稼げないって聞くよ。店によって給料も結構変わるのか。前にここ来てたキャバ嬢だったか風俗嬢だったか忘れたけど月給120万とか言ってたわ。客層で稼ぎは変わると思ってるよ。キャバ嬢でも風俗嬢でも120稼ぐのは大変だからね。きっとすごい人だよ。お話ししてみたかったな。酔っ払ってキスしてくるおっさんとかいない？しようとする人はいるよ。でも大体キスする相手はボーイさんだね。え、ホモ？ボーイさんがキスマナお客さんとは一緒に飲んでくれたりするよ。身を挺して商品を守ってるとも言うね。客とセックスしたりする？私はしないししたくないよ。彼氏とはどこで知り合ったの？店？高校の友達の先輩の幼馴染。沈黙か饒舌の客ならどっちが楽なのだ？圧倒的に饒舌な人。お客さんの情報がどんどん増えるからお客さんが喜ぶことをしやすくなるからね。普通そうだよね。違う客でもよく出る話題って何なの？必ず出るのは年齢とお昼の仕事だね。あとなんてやってるのかはよく聞かれるよ。それと彼氏がいるのかいないかかな。セクハラされたりする？そりゃ日常茶飯事だよね。スカートに手を入れようとする人もいるしね。男に貢がせてるキャバ嬢周りにいる？これ買ってっていう子もいるけど最後は必ずお客さんに逃げられるよ。
実は欲しいんだよねーとさりげなく匂わせるのが丸。逆に真剣に口説かれたことある？そりゃありますよ何度も。そういう人は、お客さんのことは男とか女じゃなくてそういうの超えて大事な人だよ。って伝えるとその後もいいお客さんになってくれることが多いよ。一番高いやつで何もらった？ヘリコプターに乗せてもらったことだと思うよ。もしものだとしたらドレスが一番だと思うよ。プライベートでもお付き合いするって男女の関係とは違うの？ホテルに連れて行かれたりしないの？あくまでお金をもらってサービスを売る店員側だから違うよ。ホテルには連れて行かれないようにするよ。オタサーの姫で培った技術の賜物かもしれない。源氏名はどうやってつけられる？ママさんの直感。私は当時好きだったカンムスの名前だよ。ヘリコプターすっげえ。冗談で言ったらクリスマスに乗せていただいてしまった。でも面白いよヘリコプター。辞めるときは常連に言わないで辞めた方が良さそうだな。ヘリで追っかけてくるかもしれんしな。辞めるときは引退イベント開くことが決まってるんだ。すまん、キャバ嬢って性格悪いやつ多くね。昔グレてたヤンキー女とか、そういうのが夜の世界で一花咲かせます、みたいな。女同士の陰湿さは多分にあるね。他に行くところがないから受け皿になってるんだと思うよ。キャバ嬢っておっさんから巻き上げた金をホストに貢いでるイメージ。ホスト言ってる子は多いからステレオタイプではそうかもしれないね。私の場合は下の子に貢いでるようなものだけどね。俺、いつもミスタードーナッツをお土産に持っていくんだけど、そういうのって需要ある？指名の子がお腹空いてるって連絡するときは本当にお腹空いてるから嬉しいよ。ミスドはみんな好きだから純粋に嬉しいよ。女性客も来るの？来るし行くよ。お客さんと一緒に行くのがほとんどだよ。愚痴とか聞きつつあんまり聞いてないし次にはもう忘れてんでしょ？そう思われたくないからした話を全部メモ取ってお客さん来る前に見返してるよ。そういえばあの話、どうなった？解決した？って聞かれたら嬉しいでしょ？客が勃起してたりする？勃起どころかエレベーター前でこいた人がいたよ。ただの気違いやん。ああ我慢できねえ。って叫んでたしお店でもちょっとおかしかったし多分そう。新宿歌舞伎町の水商売って一番ヤバい世界じゃん。よくやっていけるな。周り気にしない人とかだと意外とやっていけるよ。ホストクラブ行ったことある？初回って行って1時間1000円とかで遊ばせてもらえるのしか行かないかな。あとは友達と行くだけだね。歌舞伎町歩いてたら若い客引きの兄ちゃんにカバン掴まれて店に連れて行かれそうになった。重ひで。うわ、危なかったね。そういうのはしっかり叫んで威嚇するといいよ。あと歩くときはキョロキョロすると狙われやすいから気をつけてね。売上上位？真ん中よりは上だよって言っておくね。どんな服着てんのよ。私服は童貞を殺す服、出勤時は綺麗系、お店ではドレス、だよ。いいね、いい。綺麗系もドレスも容姿のぶかりの姿だけどね。容姿に自信あってキャバ嬢したの？容姿は平均的なオタサーの姫だよ。お金と時間が欲しくて始めたよ。海外旅行してると時々会うが、多いのかな海外旅行する人。多いよ。海外旅行はお金もかかるし長期休暇が必要になるからキャバクラは都合がいいんじゃないかな。日本語通じない外国人来る？さすがに来ないよ。日本語が通じない日本人はよく来るけどね。俺じゃん。どれくらい酒強いの？シャンパンなら3本くらいが限界だよ。1本一気したらすぐにトイレで戻さないとクラクラしちゃうよ。ドンペリとか飲んでんの？入れてもらったからには飲むよ。ドンペリより声優のみかんのチューハイが好きなのは内緒だよ。毎日飲んでたら酒強くなる？なったらいいなーって思いながら毎日飲んでるから多分強くならないよ。飲み方を覚えるだけなんじゃないかな。オタサーの姫ってやっぱみんなからチヤホヤされるの？環境が環境だったからそうだね。でも今なら言い切れる。今の私ならもっと周りを楽しませることができた。ヤクザ来る？来るよ。一応排除してるっていう建前はあるんだけどね。お仕事お疲れ様。ありがとう。お疲れ様って今日も頑張ったって思えていい言葉だよね。出勤何時からなの？お店に出勤するのは9時だけどその前にお客さんと同伴するから実質7時とかになるかな。今まで会った客で一番偉い人は？何をもって偉いかはわからないけど一番社会的な信頼とかがありそうなのは区議会議員さんかな。なんか怖い話ない？陰湿ないじめとか？怖い話か。お店でリストカット始めちゃったことかかな。メンヘラちゃんだったの？そうみたいだよ。泣き叫んでて怖かったかな。悪い客とかいる？そりゃもちろん来るよ。一番悪いなって思うのは、お金払ってるんだから何してもいいだろ。ってお客さんかな。高校卒業してキャバクラで働き始めたの？大学に通ってたんだけど途中で投げ出しちゃってそこから始めたよ。膝枕してもいいの？そればかりは女の子によるかな。私なんかは OK だけどね。ストーカーとか大丈夫なん？そうなりそうな人は自分で育てるから大丈夫だよ。お触りしたい奴は素直にセクキャバ行こうぜ。いいこと言ってくれた。でも、やれないタブーを犯す感じがいいらしい。どうぞ触ってくださいって人よりも触らない子を触るのが快感なんだってね。写真とか OK なの？周りに秘密でキャバクラ働いてる子も多いからやめた方が無難だと思うよ。
キャバ嬢から一緒に写真撮ろうって言ってくれることが多いから、そういうことは写真の思い出たくさん作るといいよ。顔も覚えてもらえるしね。採用基準ってどうなの？きちんと挨拶できる人って言ってたよ。他のお店だとモデル級しか撮らないってところもあるみたいだね。なんか東京オリンピックに向けて歌舞伎町浄化作戦してるみたいじゃん。なんか変わった？何も変わらないよ。本当に浄化するのかなってくらい何も変わらない。キャッチャーなのかナンパ師なのかようわからんのがいっぱいいるね。ナンパ師もキャッチャーもお互い困ってそうだよね。ENP さんはお姉さんなのかな？お仕事なら間に合ってますって一言が一番早く会話を終わらせられるよ。お兄さん、おっさん、だけど客引きされそうな時は電話してるふりして逃れてる。ナイス判断、客引きは虫が一番楽に切り抜けやすいよ。大丈夫です、もう言ったら負けるよ。本当客引きってもっときつく取り締まれないのかな。腕引っ張られたこともあるわ、振りほどいて逃げたけど。腕引っ張られたのは災難だね。今頑張ってるらしいけど減らないよね。私としてもああいうのは減ってほしいなって思うよ。しつこいのは電話してねえじゃんとか言ってきたり、音楽聞いててもイヤホン外してくるのいるから、毅然と無視する意志を強気で見せるのうぬぬめ。電話してないのバレてんの？バレバレ。マジかよ怖い。そういう人って客引けなくて収入少なくて焦ってるんだと思うよ。強気に出るのは本当に大正解だよね。女の人は客引きされないの？されるよ。ホストに居酒屋、風俗のスカウトもあるよ。キャバ嬢はお風呂も入ったので明日下の子たちと遊ぶのでそろそろ寝るね。みんな私と遊んでくれてありがとう。疲れた心が生き返ったよ。見かけたらまた遊んでね。お疲れ様。いかがでしたか？どんなお仕事もそれぞれ大変なことがありますよね。なかなか聞けない中の人のお話が聞けて、面白かったですね。続いては、こちらのスレを紹介します。皆さんは、キャバクラに遊びに行ったことはありますか？今回は、キャバクラに関するスレを2つご紹介します。まずご紹介するのは、あるきっかけからキャバクラ嬢と知り合った一致のエピソードです。徐々に仲良くなっていく2人。果たして、一致は騙されているのでしょうか？それとも、俺がキャバクラ嬢に騙されてるかお前らに判断してほしい。まあまったり書いてくからまったり聞いてくれ。答えはもうお前の中にあるだろ。俺はあまりキャバクラに行かないんだ。だからキャバクラ嬢がどこまで本気なのかわからないのだ。とりあえず出会いの部分から話していこうと思う。Facebook って知ってる？知ってるよな。あれってさ、スマホの誤操作で全く知らない人に友達申請してしまうことがあると思うんだが、これは俺だけの話じゃないよな。言うまでもなく騙されてる。そう。俺は全く知らない女の子に申請を出していたのだ。名前は綾香にしよう。まあなんか知らんが相手も承認してきてさ、メッセージが来たわけだよ。どっかで会いましたっけ？自分にはさっぱり記憶がなかったから何のことやらわからんかったんだけども、写真に写ってるその子は佐々木のぞみ2の美人さんだったのよ。だからとりあえず釣られてみたら間違いだったことが判明したのよ。だけどなんだかこんな可愛い子ちゃんと仲良くなるチャンス逃すのはもったいないなと思ったので、いろいろと聞いてみたの。コミュ障のくせに。そしたら仕事はキャバクラをやってるって言うから、じゃあ遊びに行くよって言ったわけ。そしたら冗談でしょとか言いながらも店と源氏名を教えてくれたのさ。ちなみに俺は相手行き来の営業な。で、一週間後の金曜日に本当に一人で店に行ってみたのよ。そしたら思った通りの美人が、とは言わないがそこそこの可愛い子ちゃんだった。騙さないキャバクラ嬢なんているのかよ。本当に来てくれたんだ。まあ約束は守るたちだからね。ありがとう。実際に会ってみてどう？期待外れだったりしない？期待外れどころか予想以上に可愛くてびっくりしたよ。嬉しい。俺さんも写真の通り見た瞬間わかったよ。どうやら第一印象は異様だった。まあ仕事柄おしゃべりは得意なので、なるべく好かれるように話をした。わあ、なんか俺さんとは初めて会った気がしない。本当に？俺もそう思ってたんだよね。もしかしたら運命の出会いだったりして。あはは、そうだったらいいね。そんなこと言って綾香彼氏いるんじゃないの？いないの。なかなかいい人いなくてさ。まあありがちな会話を繰り返していたわけなんだけども、このぐらいだったら俺も営業の一環なんだろうなって思うよ。けどこの先は違ったわけです。2時間ほど飲んで時間は2時を回っていた。さあ話足りないけどそろそろ帰ろうかな。楽しかったよ。会えてよかった。私も。俺さんこの後まだどっか行ったりする？ん？ちょっと友達の店に顔出してから帰ろうかとは思ってるけど。そうなんだ。私あと1時間ぐらいで店終わるんだけど、終わった後少し遊びに行かない？おう。これがアフターケアサービスってやつか。まあそれなりに時間はいたし、飲み物も好きなもの頼んでいいよとは言ったけどね。特に太い客になりそうでもない新規の客をアフターに誘うかね。まあ誘われたら行くよね。もしかしたらできるかもしれないしさ。
ほんでとりあえず友達の店で1時間くらい飲んで待機してたわけ。はよ。1時間後、彩香から着信。俺さんお待たせしてすみません。どこにいましたか？友達の店。迎えに行くよ交番前のファミマで待ってて。ほんで待ち合わせの場所に行くと私服の彩香が。うむ。キャバクラ嬢の私服はなかなか良いものだ。なんか食いたいものあるか？それよりカラオケ行きたいです。なんだよ。寿司とか肉とか言われると思ってたのに拍子抜けでござる。予想に反して二人でカラオケに行くことに。カラオケでも彩香はどんどんお酒を飲みます。でカラオケに。やっぱり若い子が歌う歌はいいね。心が安らぐね。飲み放題にしてたので彩香はどんどん飲む。大丈夫なのか？ってぐらい梅酒を飲む。まあ案の定ヘロヘロになってしまった。このままいたずらしてもよかったんだけどさ。ほほう。なんだか良心が痛むのでね、やめといたの。でヘロヘロになった彩香に帰れるか聞いてみたんだけど。帰れますけははははとこんな感じ。タクシーに乗せようにも住所聞いても変なことばかり言ってたので、とりあえずどっかで休ませることにしたわけですよ。でんではよ。まあ繁華街で休むとこって言えばラブホテルかラブホテルぐらいなもんでね。休憩しようやとか女の子に言ってるおっさんを尻目に入室をしたんでござる。部屋に入ると彩香はベッドにダイブ。そのまんますやすやと寝てしまった。やれやれだぜと徐々立ちを決めて俺はシャワーを浴びることにした。シャワーから上がってもすやすや寝てる彩香。まあこのまま襲いかかってもよかったのかもしれないけど、寝てる女を無理やりってのは趣味じゃない。だから俺はソファーで寝ることにしたんですよ。胸ぐらい触ればよかった。元キャバクラ店長の俺も見てるぞ。で朝起きると彩香が申し訳なさそうに座っていた。俺さんおはようございます。昨日はそのすみませんでした。ああそうか。そういえば昨日解放してあげたんだったと寝ぼけながら思い出す。全然いいよ。かなり飲んでたもんね。誘っておきながら大変失礼いたし。まあまあ堅苦しいのはやめよう。楽しかったからまた飲みに行こうよ。はい、ありがとうございます。俺さんって本当に優しいですね。そっかな。まあそんなこんなでホテルを後にして帰った。帰るとすぐメールが入って、今度お詫びをしたいのでご飯をおごらせてほしいと言われた。巧みな営業なのかと思ったんだが、どうやら休みの日を計画してるらしい。ほうほう。生前食わぬは男の恥。一致が紳士ぶって手を出さなかったことをめちゃめちゃ後悔しますように。休みの日ということは、だこの後お店に行きましょうとかいう同伴ってやつもないわけだろ。その日は俺と一日使う気があるってことだろ。まあ俺も営業職なので勤務外の接待をすることもある。だがしかし、だがしかしだ、新規の金なしサラリーマンにそんな接待をするだろうか、とこれを問いたい。で、今日夜に飯を食いに行くんだ。やらなかったことは別に後悔してない。胸は触ればよかったと思ってるが、これはキャバクラ嬢の営業なのか、それとも普通のお友達になれるサインなのか。フラグだろ。どっちのフラグ？とりあえずやれるならやっちゃいなよ。好きな人としたい。枕営業の可能性もゼロではないけど、騙しではないんでない？枕しても俺から金なんて全然出ないよ。多分相手もわかってると思う。宗教の勧誘かマルチか絵画買わせようとしてるだけ。それは怖いわ。そんなベタな展開ないやろ。現役キャバ嬢だけど、うちの店の女の子は、アフターほとんどしない。裏では、休みの日とか昼間会いたい客を、どうやって交わすかの会話ばっかり。アフターする子もいるけど、客を始発待ちに使ってるだけ。やっぱそんなもんよな。例外とかないわけ？とりあえず今晩飯食ったらどんなだったかまた詳しく書いてよ。オッケー。ハッピーな展開を期待していてくれ。騙されたと思いながら飯行けばいいじゃん。相手が営業っぽいとお前が感じたら楽にお前の営業のスキル使ってこちら側に持ってこさせればいいだけや。それ以外だったらそれはそれでもう満体なんだろ。まあ騙されても問題は確かないな。だけど俺も彼女もいないし、可愛い子ちゃんと付き合えたらいいなぁとは思う。なんだよ騙されてたって何の問題もないだろ。これがホストの話でお前が女ならあれだが。男の子だって騙されたら傷つくんだぞプンスカ。今のところ営業とは思えない。キャバ嬢ったって普通の女だからな。店の客と付き合うのは職場恋愛みたいなもんだ。行ってらっしゃい。元店長へ。なんか頑張ろうって思えた。日曜日に会う時点で脈あり、例外ね。イケメンのお客さんがおって、その人一人の女の子のことがガチで大好きで。ずっと飽きってたら、女の子が私にあの人ガチで狙おうかなって言ってきた。結局売り上げのこと考えてやめたんだけど。まあ客は客ってのもあるからな。だが、男と女と金と愛どう転ぶかわかんないから面白いよね。飯食って話せば大体わかるだろうから、普通に楽しんでおいで。報告よろ。うむ、楽しみたいと思う。期待してパンツを脱いでいてくれたまえ。脈はありでしょ。ま今日は楽しく飯食えよ。ありがとう優しいなお前ら。一致は何歳？誰に似てる？
28歳。小栗旬に似てると数回夜の店限定言われたかな？別にイケメンではない。まあ俺も今日一とは違う意味でドキドキしながらご飯に行くからお互い頑張ろうぜ。うん。いかなる時も紳士であろう。でもドキドキって大事よね。ああこれは美人曲ですわ。つつもたせするならもっとなよなよした欲望に満ち溢れているやつを引っ掛けると思います。一致は何時から飯行くの？18時だぜ。明日仕事だから早めに帰りたいところでござる。まあ一回ホテル入れた時点で疑いは消えるわな。まあ誘われてしまったら話は別だが。ここまでの内容を見ると栄養とは思えない。っていうか、一致の対応が素晴らしすぎて惚れるレベル。仮に付き合えるとして、一致は彼女がキャバ嬢でも気にしないの？あんま褒めんなよ。キャバ嬢でも問題ないよ。だって客と酒飲むだけじゃん。まあ今回みたいにホイホイ誰にでもついてく女だったら考えてしまうが。つうわけで外出準備開始する。また夜にでも来るわのし。報告待ってる。何時くらいに戻られるかな。一致紳士だね。これは惚れるのもわかるかも。飲み屋のボーイだが休みって嘘ついて遊んで出勤になったとか言われて同伴に持っていくパターンだろ。そして、一致が食事から帰ってきます。ただいま、とても可愛かった。とりあえず風呂入ってくるでござる。お帰りなさい、待ってたぞ。お帰り、詳細なレポートでお願いします。母ちゃんが風呂入ってた。とりあえず少しずつ変えていくよ。途中で風呂入るからよろしく。おう待ってたぞ。待ち合わせの時間。胸をドキドキワクワクさせながら現場へ到着。するとすでに彩香は待っていた。おい、彩香待った？あ、俺さん全然です。今来たところ。春らしい格好で非常に可愛い。プライベートの服装もすごいおしゃれだね。そんなちょっとだけ気合い入れてきちゃいました。気合ですと？俺の気力がプラス10された。とりあえず行こっか。はい、私が今日はお店予約したので。あ、マジだったんだ。全然気にしなくてよかったのに。今日はおごります、おごらせてください。そう言って彩香が予約した店についていく。おしゃれなイタリアンでござった。なかなかいい感じのお店だね。よく使うの？そうなんですよ。ワインがとても美味しいんです。二人でパスタを頼んでワインで乾杯した。乾杯。ん？確かにワイン美味しいな。ですよね。あ、でも今日は私は飲みすぎないように気をつけます。はは。潰れたらまた解放してあげるから気にすんなよ。そういうわけにはいかないので今日はしっかりします。彩香がキャバクラ嬢であることなど忘れるぐらい楽しかった。あはは、俺さんと話してると楽しい。俺も楽しいよ。楽しいし、優しいし、紳士的だし。なんで彼女いないんですか？こっちが聞きたいよ。私じゃダメですか？は？すでに酔っ払ったか？これは。わくてか。なんて冗談じゃないけど冗談です。彩香みたいな美人だったら男どんどん寄ってきそうだけども。変な人ばっか寄ってきます。なんか男運ないんですよ。そうなのか。少なくとも俺さんみたいな人は稀。ん？どういうこと？あのホテル行ったじゃないですか？うん、行ったなぁ。手出さなかったじゃないですか？まあさすがに、なぁ。私に魅力がなかったからかもしれないですけど、そういう男性って少ないと思うんですよ。まあできれば好きな人としたいからね。なんかそれに私感動というか感激してしまって。なるほどなぁ。いいと思います。まあとりあえず飲みなよ。あ、これマジなやつや。2ちゃんのみんなこれマジなやつやって心の中で叫んだ。まあ2時間ほど飲みながら話をして2軒目に行こうかという話題に。続きます。とりあえず風呂行ってくる。もう判断ついたじゃないですか。これからどうするんですか？これは栄養じゃないっぽいな。そんな素敵体験がこの世に実在するならまだ俺にも希望はあるな。あやかいいな。はよ。よし、書く。そんで2軒目は俺の行きつけのバーに行くことになったんや。仕切りのついてる二人掛けの席なんかもあって雰囲気も申し分なし。わあ素敵な店。よく来るんですか？うん、たまにね。あ、女の子口説くときに使うんでしょう？少し口を尖らせて言うから可愛くて仕方なかった。いやいや、そんなんじゃないよ。静かに飲みたいときに来るんだよ。いいよ、いいよ。まあ本当に女の子口説くときに使うんだけどね。まあ話しててもわかるんだけど彩香はいい子なのだよ。まあまだまだわかんないところもたくさんあるからはっきりとは言い難いんだが、だから行ってみることにした。今日も楽しかったな。そうだねー。あはは。すっかりタメ口になってる。あやか、あの、もしよかったらなんだけども。うんうん、なになに？下から覗き込むように俺を見る。これからさ、もっと仲良くしていってほしい。そしてもっとあやかを知りたい。だから、なんていうかその、お付き合いしませんか？なんとも心臓に悪い沈黙である。ドキドキ。私でいいの？もちろん。でもまだ会ったばっかでわかんないことも多いからさ、あんまり気張りすぎずご飯食べ行ったり遊びに行ったりしようよ。うん。めっちゃ笑顔です。あやかちゃんめっちゃ笑顔です。えらい急に言ったな。はしょってるけど他にもいろいろ会話あるのよ。
うん、これは真剣だね。元キャバ嬢で店外デートは当たり前だけど、これは違う。真剣だったみたいっす。なんか最初からいいなと思っててアフターに誘い、しかも手出すどころか解放してくれたところにキュンときたって言ってた。胸触らなくてよかった。ほんで晴れてお付き合いをしたわけなんですが、まだまだ急ということもあるので大人の節度を持った行動を心がけたいと思い、ちゃんとタクシーに乗っけて帰りました。これで騙されてたらマジで落ち込む。でもあって2回目でしょ。とりあえずおめでとう。うん、2回目。だからとりあえずは友達の延長みたいな感じで付き合いたいと思ってる。まあ急なのは変わりないが。とりあえずおめでとう、応援してる。ありがとう。キャバクラ嬢だって普通の女の子だよね。いつやるの？今でしょ。やるのはあんま考えてない。まあキャバクラってそんなに行かないんだけど、必ず騙されるって場所ではないんだなぁと思った。昔もキャバクラ経験者と付き合うことがあったけど、ちゃんと仕事してる子はやっぱりプライベートでも気が利くのよ。うまく付き合っていければいいなと思います。る女が男を騙して金をむしり取るところなんてイメージはあると思う。でもそれはキャバクラにあるたくさんの要素の一つでしかない。仕事上知り合った人と友達になったり、恋愛に発展したり、普通にあるじゃん。それと一緒よ。彼女が現役なら、それにちなんだ問題も起きてくるかもしんないが、うまくやってくれ。一致ぐらい紳士的な方がキャバクラではモテるのかな。俺なんかガツガツ言っちゃって成功した試しないわ。がっつきすぎ。紳士的な方がモテるだろ。キャバクラに限らずどこだって、店側からするとそういうお客様は、楽しんでくれてるなぁ、と微笑ましく見てるけど。これ Facebook で数打てば当たるのかな。その後が気になるところだな。一致だけどその後は普通に付き合ってるよ。俺が仕事終わる時間にあっちは出勤だからお疲れ様頑張ってねーって感じだ。逆に彼女が仕事終わる時間は寝てるけど毎回家に着いたらメールくれるよ。あとは平日の休みの時飯食いに行ったな。明日はお互い休みだから映画見に行くわ。一致おつう、よかったね。早く昼夜逆転解消して子作り頑張ってー。まさかのリア充爆発すれ、おめでとう、頑張れ。追いついたら終わってた、今からキャバクラ行ってくる。いかがでしたか？騙されているのかと思いきや、本当にお互い惹かれ合って付き合った二人、とっても素敵なエピソードでしたね。続いてはこちらのスレを紹介します。キャバクラにまつわるエピソードは、先ほど紹介したスレのようにほっこりするエピソードばかりではありません。続いてご紹介するのは、元キャバ嬢の一致が現役時代に遭遇したヤバい出来事の数々。果たしてどんな体験をしてきたのでしょうか。 Y 元キャバ嬢、現役時代のヤバい出来事で打順組んでみた。1番センター、酒瓶で頭かき割られる。2番ライト、階段から落とされる。3番レフト、仕事中にキャットファイト始まる。4番ファースト、送りドライバーに圧殺される。5番サード、客の嫁入店する。6番セカンド、カラオケで犯されかける。7番ショート、同伴前、客が親父狩りに遭う。8番キャッチャー、同僚がニューハーフ。9番ピッチャー、やった客かぶる。ちなキャバ嬢は7年くらい前に引退してる。今は主婦。眠らない街、歌舞伎町。要望あったら詳しく書く。しょっぱなが一番やばいやろ。全部詳細教えて。女と付き合う。付き合ってないが6番は相手女や。むほほ。やった客かぶるってのはどういう意味？ロッカーで上3人くらいが揉めてて、話聞いたら今来てる客とみんなやってたらしい。で、その中の一人が指名されてて掴み合いしてた。収集つかんやろそれ。こういうのやばいと思うあたり本物っぽい。キャバ嬢3人とやるなんてすごいやん。イケメンの金持ちとか？結構簡単にやれるもんだな。そいつがすごすぎるのか？高いボトル入れまくる太客なら余裕でしょ。取り合いになるよ。そういうことか。営業でまた開くような感じだな。俺10年くらい飲み歩いて口説けたの一人だけだ。このレス一番キモいな。築地を勝ち割られたのに生きてるのすごいね。ちなわいじゃない。普通に入院した。最高年収なんぼなん？月よって波あるけど多分800万くらいかな。実際に酒瓶で殴ると瓶割れずに頭蓋骨だけ行くらしいがどうなん。 Y じゃないんだけど、シンプルに血がやばかった。血の海、なんか後から障害残ったって聞いた。女は水商売か適当に男見つけて結婚すればいいだけやし、ほんと人生イージーなんよな。男なんて仕事失ったら死ぬしかないし。男だってホストや売り線やればええやん。女だからイージーってことはないやろ。 Y も元キャバやけど、ボーイがボーイにリンチで殺されたんが一番かな。さらっと流れてるけどやべえなこれ。しれっとやべえでしょ。キャットファイトってなんや？女同士のじゃれ合い。キャバで稼いだ金ホストに使うのアホじゃない？そういうやつって順番逆やろ。ホストに貢ぐのありきで稼いでる。そういうのはそのうち風俗行っていなくなる。ニューハーフって気づかんもんか？
元嫁が銀座のホステスやったけど同僚のホステスが彼氏とできちゃった結婚するから最後に既婚じじい3人とやって子供できたから言うて養育費もらっとる女がおるらしいわ。頭いいというかしたたかやな。退職金やね。バイタを永久買取させられる夫ってつれえよな。どんな気持ちでバージンロード歩いとんねん。しかしキャバの楽しさがわからんわ。どうせ譲渡のアフター狙いなんやから最初から風俗行けばええやんと思ってしまう。社交の場なんかね。同じこと思って先輩聞いたことあるけどな。要は疑似恋愛疑似モテ感覚味わいたいらしいぞ。ドル豚のグレードアップ版。キャバ嬢で800万って稼いでる方なん。なんとなくもっともらってるもんやと思ってたわ。お客さんって1回で何歩ぐらい使ってくんや。空き巣と親父狩りは嘘でもおもろい。1番2番で死んでないのか。いろいろな疑問が浮かびますが、ここでイッチが一つずつエピソードを説明してくれます。順番に書いてくわ。1番、酔った客がキープボトルで野球のスイングしたら思いっきりすっぽ抜けて別宅の嬢の頭に直撃した。嬢はそのまま倒れてフロア地の海。後日営業中に客とその奥さんが土下座しに来た。その嬢から後で聞いた話、奥さんは病院の床に何回も額を打ちつけながら謝ってたらしい。思ったよりヤバかった。悲しい事件。これ4番やろ。2番、ヤクザの揉め事が店内で発生して喧嘩とそれを止めようとするボーイとで壮絶になった。なんかサバサバ形状が止めようと割って入ろうとしてそれを止めようとした Y がヤクザに思いっきり階段から突き落とされて骨折した。骨折は一致やったんか。労災や。3番、一部の嬢は色感されてたらしく営業中担当にガチ恋してた嬢同士で殴り合いになった。ボーイが止めるも止まらずロッカーに押し込められたが髪を掴みながらコロコロ転がって出てきて最終的に股の具が出てた。色感ってなんや、担当ってなんや。色管理手のは可愛くて若いけどやる気が微妙なキャストに用いられる主観手法で、嬢には担当黒服っていうマネージャーみたいな人がつくんだけど自分に惚れさせて親身にアドバイスして売り上げを上げさせる。嬢の売り上げが担当の評価になる。黒服ってイケメンがなるもんなの。イケメンとは限らんのや。おじさんやブサメンやチーリューみたいなやつでもツボをつかれるところって育嬢は意外と多い。若さと疲労のなせる技と思っとる。めちゃくちゃイケメンやったんやな。それがそうでもない。和牛の太ってる方の人みたいな感じ。人間関係に疲弊するからか優しくされると安心するみたい。黒服ってモテるんか。逆に惚れるとかあるんか。割り切ってると思ってるわ夜食の人間は。大体は客としか見てないけど、水商売やってる女と客が結婚するとかも別に珍しくない。4番、家がちょっと遠かったので送りを出してもらってた。歌舞伎町だと基本送りないとこが多いがうちはあった。で、いついつに彼氏と旅行行くんだと送りに喋ってしまい、旅行から帰ったら現金とパンツが盗まれてた。警察呼んで指紋調べてもらった。マンションの5階だったのにベランダから侵入してて恐怖した。現金もパンツも盗むところが欲深くて草。指紋残ってるとこがまさに身内のずさんな犯行って感じやな。パンツも取るんかい。まあ誰が履いてるか明確やしな。なんかチンパンジーとか猿の生態見てるみたいやな。水商売って若いうちに金銭感覚とか低層観念ぶっ壊すには十分やけど、一生食っていけるほどの金と年数は得られないって絶妙な感じよな。うまく立ち回れる人はええんやろけど。大体風俗嬢に将来を聞くと、店やりたい、資格取って仕事したい、お嫁さんになりたい、この3つ。5番、めっちゃくどいてくる客がいたんだが、ある日その嫁がキャストとして入店してきた。新しく入った A ちゃんがあんたのこと探してるらしいよって同僚に言われたが忙しかったので放置してたらその客が来て嫁と鉢合わせて修羅場になった。そいつらは離婚した。今でも付き合いがあるくらい仲良しになった。ほのぼの視点じゃねえよ。既婚者がキャバ嬢とかあるんやな。なんで嫁はキャバで働いたんや。一気に会うためやないんか。そうか、書いてあったわ。そこから今でも連絡取るぐらい仲良くなるのがすごいな。6番、アフターでカラオケに行った際にカラオケの酒に酔って潰れてしまった。一緒にアフター行った嬢が私が面倒見るんで先帰っていいですよって客に言ってて安心してその子の膝枕で寝てた。そしたらまた触られてびっくりしてバッて起きたらその勢いで吐いてしまった。それでまた寝て帰った。寝てる間に何されてかもしらん。え、まあ指とかも止めてないから。おもろいやんけ。いつも思うけど客が営業本気にしてうざいみたいな気持ちを一番肌で体感してるはずの水商売の子がホストにハマるのが謎すぎるんよな。鋭い。体感してるからこそ金で言うこと聞かせられるって理解しとるんや。7番、客と同伴するときにお散歩してからお店行きたいと言われて代々木公園で待ち合わせした。代々木を向かってる途中に真横をすごい勢いで客が通り過ぎて後から10代くらいの男3人が追いかけてた。客は当時29歳だったんだけどなんで親父狩りと思ったかというと親父狩りだって言って追っかけてたから。楽しそうな街やな。世界観がカブト防具。コントかよ。優雅ごとくやりすぎやろ。
8番、これはシンプルにそこそこ売れっ子のジョーが実は元男だった。綺麗で背も高かった。ふと客と結婚して引退した。病気で正式に性別変更してたってことか、割といい話やん。メイド喫茶なんかも客と付き合ったり結婚したりなんて普通にあるからな。既婚で働いてるなんてのもおるし、下手したら子供いるとかもあるからな。こういうのはどこも似たり寄ったりやな。9番、出勤したとかロッカーで娘3人が揉めてて、何があったの？って聞いたら今来てる客と3人ともやってた。で、そのうちの1人が指名されてて、ふざけんな私もやったのにみたいな感じで最終的につかみ合いになってた。止めに入ったエスコートさんはシンプルに呆れてた。ちなその男はブサメンだった。ブサメンで草。ふと客だったんだろうな。これがちなやつや元ボーイの Y が何個か見たことある。歌舞伎町じゃなくてもこんな感じなんか？ Y のとこはあんま客層よろしくなかったからこんなんようあった。ヤバさで言うとそうでもないけど、おもろさなら7番がダントツやわ。牛島くんの登場人物っぽい。キャバ嬢ってやべえ体験いっぱいできるから人生楽しそうだよな。同僚が薬物で突然逮捕でみんな尿検査のとばっちりとかありそう。聞いてくれて3月。女は楽に稼げるって言われることあるけど結構しんどいし、キャバ嬢はが典型の仕事と思ってる。身近にいたらバカにせずにねぎらってあげてください。あと六本木の店にもいたことあるんだけど、六本木は座る姿勢や仕草や言葉遣い、普段の生活リズム、あらゆるとこ指導されるので、大人のお酒が飲みたい方はぜひ六本木へ。おつ、楽しかったわ。またそのうち面白い話聞かせてくれや。ボーイ大変なんやな。攻撃的1番バッターとキャッチャーの名捕手感。嘘かほんまか知らんが、おもろいなこういう話は。いかがでしたか？実際にキャバクラで働いていた人から聞く話はなかなか壮絶でしたね。いろいろな事件が起こる一方で、キャバクラ嬢とお客さんがお付き合いすることもあり、やっぱり、人生はどうなるか誰にもわかりませんね。続いては、こちらのスレを紹介します。皆さんは、キャバクラに行ったことはありますか？キャバクラ嬢のお姉さんは、お話が上手だったり、とても気遣いができたりしますよね。今回はそんなキャバクラ嬢に恋をしたイッチです。お客さんであるイッチとキャバクラ嬢、果たして結ばれることはできるのでしょうか？キャバ嬢に本気で恋してた。書き溜めてないし、遅いけど誰かに聞いてほしいから書きます。キャバクラなんて仕事の付き合いでしか行かなかったし、キャバ嬢のギャルらしい感じは好きじゃなかったんだ。なのに俺は本気で惚れてしまったんだ。よし聞こうじゃないか。そのキャバクラに初めて行ったのは4月頃。取引先の人に連れられてお店に行った。その時すでに3軒目で酒の弱い俺はヘロヘロだった。でもその取引先の人、ドン小西に似てるから小西にしとく。小西は酒も強くて女も大好き。金もある人にかく羽振りがいい人だった。そのお店は小西の行きつけらしく、店に着いたら混み合った席じゃなくて奥のゆったりした席に通された。イッチちゃん、ガンガン飲みや。小西はご機嫌で女の子が着く前にボーイに酒を作らせて飲み始めた。俺はすでに吐きそうだったが、いいんすか、いただきます、と言って立ち上がり一気飲みした。一気飲みすると小西は喜ぶ。本当にくだらなかった。でも俺は小西に気に入られてから仕事をどんどんもらっていたため、そうするしかなかったんだ。すいません、ちょっとトイレいいすか？小西はだらしねえなどと言っていたが、ペコペコしながらトイレに行った。便座を抱きしめながら吐いた。何度もうがいをし、鏡を見るとげっそりした自分の顔に引いた。時計はまだ22時17時から飲み続けてる俺にはもう限界は近いように感じていたんだ。あまり長くトイレにいると小西の機嫌が悪くなる。俺はため息をつきながらトイレを出た。銀座や歌舞伎町でキャバ勤めてた俺が聞いてあげよう。無意味な投資だぞ、やめとけよ。わかってるのにね。わかってるのになんでだろうね。トイレを出ると目の前にさ、キャバ嬢みたいな髪がこんもりした女がおしぼりをくれた。エミです、おしぼりどうぞ。なんだこいつ？と思いつつもありがとうと伝えてテーブルに戻った。すでに小西の隣には二人のキャバ嬢がついていた。イッチちゃん遅いがな、吐いてたんか？情けないの。大笑いしながらキャバ嬢に俺の小言を言っていた。何言ってるんすか、久々のキャバクラなんで気合い入れてたんすよ。満面の笑みで小西に言った。どんな気合やねん、まあ飲みや。席に着くなり小西自らウイスキーをドボドボグラスに入れた。いただきます。また俺は立ち上がり飲みかけたが、口に入れた瞬間吐き気がして少ししか飲めなかった。小西が動いた。イッチちゃん、それはさすがにねえんじゃねえか。声のトーンが低くなった小西がまっすぐな瞳で俺を睨んだ。ちょ、少し時間を。小西さんいじめたらダメ。小西についていたキャバ嬢が止めてくれたのだ。せやな、ミクちゃんに言われたら仕方ねえの。上機嫌でミクの肩に手を回しゲラゲラ笑う小西。助かった。本気でミクに感謝していた。さすがにバゲロはまずい。でもこれ以上飲めないよ。
吐き気の波が数分おきに襲ってくる。先ほどおしぼりをくれた笑みが焼酎水割りを作るふりして水をくれた。笑みにも感謝を伝えて必死に吐き気と戦っていた。でもさすが都会のキャバクラはキャバ嬢も気を使ってくれて優しいんだなとか考えてた。笑みとは何を話したかも覚えていない。どれくらい時間が経ったかわからないが笑みが去り別のキャバ嬢が俺についた。結果から言うと俺は彼女に恋をすることになる。言うです。隣失礼します。結局不な雰囲気を出しながら彼女は隣に座った。あ、どうも。お願いします。それを言うのが限界なくらい吐きそうだった。飲んでます?てか顔真っ赤。嬉しそうにはしゃぐ言う。勘弁してくれ。俺は本当に限界なんだ。せやろ。だらしないねん。こいつはほんま。ゲラゲラ笑いながら同調する小西。本当に真っ赤。鏡見てみな。そう言いながら言うは俺の手を引きながらゆっくりトイレに連れて行ってくれた。トイレに吐きに行くなら許さんぞ。小西が叫んだ気がする。指名もらいにイチャイチャするのとか言うがうまいこと言ってくれた気がする。正直ここら辺は記憶が曖昧だった。それは栄養だ栄養だ。惚れた。みんな聞いてくれてありがとう。トイレに着くなり個室に駆け込み3発くらい吐いた。個室から出たくないというか出れない。きつい、苦しい。胃液だけが糸を引いて口から垂れる。何分経ったかわからないが優が個室をノックして声をかけてきた。大丈夫?他のお客さん来るとまずいからとりあえずこれ飲みな。個室の上からウコンの缶を落としてくれた。ありがてえ、ありがてえ。なんか怪事を思い出していた気がする。それを飲み切り、顔洗いトイレを出た。優がおしぼりを渡してくれながら大丈夫?とか聞いてくれた。本当にありがとう。助かった。そう優に伝え歩き出すとまっすぐ歩けない。優が腕組みながらテーブルまで連れて行ってくれた。いえいえ、場内指名もらっちった。などとピースしながら小西に言う。どうせ吐いてきたんやろ、ほんまにもう。とかなんとか言われてた気がするがヘラヘラ笑うので精一杯の俺。ユウは俺の腕を組みながらニコニコ笑っていた。しばらく休めそうだ。ほっとしながらぼんやりしてる俺にユウは携帯を見せながらはしゃぎ出した。てかねえ、猫飼ってるんだけど超可愛いの、見て見て。ユウは携帯をいじりながら一人で興奮していた。いやいや、そっとしてくれよ。これ、見て見て。視線だけ動かし携帯を見ると写メではなくメール画面だった。よく読めない。ねえ、可愛くない?ちゃんと見てよ。ユウが携帯を俺の目の前に笑いながら見せてくれた。カルーアミルク頼むけど、牛乳だけだから、飲みな。俺はうなずきながらユウにありがとうと耳打ちした。ユウは大きな声ででしょう、本当に可愛いんだから、とニッコニコしていた。マジレスするとこんな子いるぞ。なんか釣られて俺も笑っていた気がする。他にも写メあるの、見て見て。次はなんだ?早く牛乳くれ。ユウは携帯をいじった後、画面を俺に見せた。猫の名前を大きな声で聞いて、わけがわからないまま聞いた。猫の名前なんて言うの?カルーア、かわいいでしょう。あ、そうだ、私もお酒頼んでいい?予定調和でバレるだろと思いながらもうなずいた。そうだ、カルーアで乾杯しよ、ね。いいでしょ?曖昧にうなずきながら小西を見たら、ミクの胸を必死に突っついてた。作戦の意味ねえじゃん。でもここまで気を使ってくれるキャバ嬢って初めてだと思った。栄養っすよ兄さん。知ってたさ。でも止まらなかったんです。ボーイを呼んだ優がこっそり注文してくれた。ほどなくしてカルーア到着。真っ白やん。バレるでしょ。酔っ払った俺でもわかるくらい真っ白なロックグラスを素早く俺に手渡した。その時に指でロックグラス全体を隠すように持たせてくれた。プロすげえ。本気で思った。優も同じ持ち方をして乾杯、と言った。ごくごく飲んだ。優しい。牛乳が優しい。そんなにカルーア好きなの?めめしい、とか言いながら俺の方を向いて背中で手元隠しながらユウのグラスと交換してきた。俺はふうふう言いながら高いキャバクラはすごいなぁとか考えてた。2杯目の牛乳をちょびちょび飲みながら口がぬめぬめしたら焼酎水割りに見せかけた水を飲んでた。さっきまでうるさかった小西はミクを抱きしめたり囁いたり忙しそうで俺のことを一切構わなくなった。ユウはよくキャバ来るの?とか明日も仕事を?とか当たり障りない質問をほどほどしてくれた。後からユウに聞いたんだけど、この時の質問はイエス可能で答えられる質問しかしなかったらしい。喋るのも辛そうだったからって言われた。それにしてもいつこの店出るんだろう。ボーイが延長しますか?とかも聞いてこないし。そんなことを考えながら腕時計を見るともう1時だった。すげえな、こんな嬢がいるキャバもあるんだ。てか嬢ってことを置いといて人としてすごいと思う。そりゃ惚れるわ。その時計かわいい。どこで買ったの?ユウがはしゃいだ。フォリフォ。ええ、フォリフォリ?メンズもあるの?レディース。うんうんとうなずいてる俺に対して。メンズ?レディース。メンズ?メンズあるんだ、かわいい。とかいろいろ一人で言ってた。こんだけ喋らない客を楽しませてるように見せる努力だったんだよね。
その時は静かにしてほしかったけど、黙ってるわけにもいかなかったんだと思う。そっから何話したかあんまり記憶にないけど、おい、イッチちゃん、アフター行くで、と小西が叫んで目が覚めた。ずっとうとうとしてたみたい。隣には優がニコニコしながら俺の手を握っていた。イッチちゃん、そのことアフターしたいんやろ？スケベやな。とか言いながら小西とミクと俺と優の4人で店を出た。だいぶ酔いも覚めたし、外の風に当たってると眠気も覚めた。お肉食べたい、とかはしゃいでるミクと小西が先に歩いて行って、俺と優は少し離れてついて行ってた。本当にいろいろありがとう。本当に感謝してます。素直な気持ちを優に伝えた。えへへ、どういたしまして、いい女でしょ？と笑いながら優は言った。本当にいい女だよ。そう伝えた。笑いながら優は俺の腕に組んでいた手を離して俺の手を握った。優を見ると、優は笑顔のまま小西に呼びかけた。小西さん、コンビニでタバコ買っていいですか？小西とミクは振り返り、まるまるってしゃぶしゃぶ屋に先入っとるからはよこいよう、と叫び返してきた。走って行きます、と手を振ってコンビニに俺を連れて行った。現役キャバ嬢が通りますよっと。すいません、ちょっと疲れたので一服を。でもこんなに読んでくれて嬉しいです。それと同時に打ってて懐かしい気持ちと切ない気持ちで複雑です。現役キャバさん多いですね。コンビニに着くと、ユウはウコンの力とレッドブルを持って俺のところへ来た。レッドブルぐらいおごってよね。相変わらず笑いながら話すユウ。この子の笑顔を見てるだけで酔いが引いていく気がした。もちろん、他には？俺が聞くと。大丈夫、早く行かないと小西さんまた不機嫌になるかも。って言って俺の手を引っ張りながらレジに向かい、店出て二人でウコンとレッドブルを飲んだ。ねえ、見て見て、翼生えてる？そう言いながら無邪気に背中を見せるユウがとても愛おしかった。現役ホストも来ましたよと。みんな、支援本当にありがとう。その後しゃぶしゃぶ屋へ着いて小西と合流。ペロ吐いて腹も減ってたので多少は食べれた。ユウは本当に美味しそうにニコニコしながら食べてた。小西も君は本当にうまそうに食べるの、というほどだった。だって本当に美味しいもん。小西さん連れてきてくれてありがとう。ユウの笑顔に小西もデレデレ。ミクがちょっと、とか言って小西につついてた。しゃぶしゃぶ屋に着いてから初めてユウのことをいろいろ聞いた。ユウは23歳でキャバは3年目。大学通いながら初めて、卒業してからキャバ1本。俺はなんでキャバやってるの？と聞いたら、踊る方のクラブを作るために3000万貯めるの、と笑わずに言った。俺は兵みたいに半笑いで言ったら、本気だから、とまっすぐ俺の目を見た。その3000万もいろいろ計算しての金額らしかった。今いくら貯まったの？と聞くと秘密、とさっきまでの笑顔に戻った。今まで同じ質問をいろんなキャバ嬢に聞いたが、大抵親の借金がとか留学費用がとか多分嘘なんだろうなって答えが多かったけど、ユウのような答えは初めてだったので意外だった。他にもいろいろ聞いた。キャバやってる間は絶対に彼氏を作らない。仕事辞めたくなると思うから、色恋営業はしない。揉めた時の時間がもったいない。キャバ嬢として胸張って仕事するために頑張ってる所詮キャバ嬢とか言われたくない。とかとか。なんかプロ意識が高くてすごいと思った。でも不思議に思ってユウに聞いた。でもさ、そんなにいろいろ話したらお客さん引いちゃわない？高級店だから安っぽい色恋求めるお客さんは少ないし、それに後々の企業に向けて応援してくれる人も探してるから。とあっけらかんと言った。あくまでキャバは資金稼ぎとコネ作り。でもやるからには全力で。確かに話してると応援したくなってきていた。それと同時にユウに惚れ始めていたんだと思う。めっちゃ見てるぞ。みんなありがとう。ちなみにユウは今ドラマでヒロインやってる韓国人に似てる。いろいろ話していると、小西が言った。イッチちゃん、そろそろお開きにしようか。そう言って会計を済ませてミクと二人でタクシーに乗ってどこかへ消えていった。時間は朝の5時ぐらいだったと思う。しゃぶしゃぶ屋の前で小西を見送った俺たちはお互い顔を見合わせた。ごちそうさまでした。そしてお疲れ様だったね。ユウは笑って俺のほっぺたをつねった。どういう意味だよ。金は小西が全部出してくれたから今度本人に言ってあげて。でも本当にありがとう。楽しかったし本当に助けてもらって感謝してます。ユウは笑いながら言った。えへへ、じゃあ一つだけお願いしてもいい？追いついた。そして惚れた。俺も笑いながら何？俺にできることなら何でも言って、と伝えた。今度美味しいスープカレー屋さん巡りに連れてって。え？俺はポカーンとした。しゃぶしゃぶ屋で俺が札幌出身でスープカレーが好きと言ったらユウも大興奮してたけど、お願いがそれ？まあ、いいけど。ユウに伝えると、絶対だよ、いつならいい？と聞いてきた。ああ、とか言いながら俺は気づいた。なるほど。これは同伴の栄養だな。ユウは続けて俺に言った。今週の日曜日どうかな？私その日休みだからお昼ぐらいからとか予定空いてる？ニコニコしながらユウは俺に聞いてきた。空いてるけど、同伴とかしなくていいの？
俺は恐る恐る聞くとさらっと言われた。気を悪くしたらごめんね。一輝さんが通えるようなお店じゃないでしょ。私は普通に本場のスープカレー好きな人のおすすめ食べたいだけ。えへへ。ああ、いいお客さんにもなれないんだとか思うと悲しかったし、確かに通えるほど金もないし、なんか一瞬夢見た自分が悲しくなった。ごめんね。怒ったよね。本当にごめんなさい。やっぱ嘘です。ごめんなさい。ユウは泣きそうな顔しながら俺に言った。怒ってないよ。その通りだし。でも嘘って何？しょんぼりしたユウに聞くと。本当にごめんなさい。嘘じゃないけど何でもないです。本当にすいません。さっきまでの笑顔は消え、ユウは悲しそうに何度も謝り続けた。なんか複雑な気持ちだったけど、落ち込んでるユウは見たくなかった。大丈夫、よし、任せて、俺のおすすめの他にもいろいろ調べてみるから。わざと明るく言った。それでもユウは謝り続けてた。もう謝るの禁止、今日のお礼におごるから日曜日楽しみにしてて、それに次、謝ったら本当に怒るよ。今にも泣きそうなユウを見たら、なぜだか俺も泣きそうになった。うん。ありがとう。でも本当にごめん、ん？俺はうつむくユウのほっぺたをつねった。ぐずぐずしないの、さっきの仕返し。笑いながらユウに言うと、痛い。って言いながら笑ってくれた。それから？それから？じゃあ私も仕返しと言ってユウも俺のほっぺたをつねってきた。なんで仕返しだよって言いながら二人でじゃれてた。すごく楽しかった。そしてすごくユウのことが好きになった。てかこんな時間までごめんね。明日ってか今日も仕事だよね。ユウは時計を見ながら俺に言った。うん、仕事だけど俺個人事業主だから全然大丈夫。ユウも疲れたでしょ。そう言うとびっくりした顔で聞いてきた。え？会社員じゃないの？さっき言ってた仕事は？俺は名刺をユウに渡した。細々やってるよ。さっき言った仕事で個人事業主なの。ユウはそうなんだ。って言いながら名刺の表裏を交互に見てた。あ、お客さんとして見たでしょ？笑いながら聞くと。違うの、個人事業主ってやっぱり大変。なんで起用しないの？個人事業主のメリットって何？やつぎばやに聞かれた。びっくりしながらもメリットデメリットをいくつか言うとユウは難しい顔しながら手帳を出してメモを取り始めた。いやいや、そんな真剣に聞かなくても。と言うと。経営者の人は私のお客さんに多いから色々聞けるけど、最近個人事業主のお客さんいなかったから、生の声を聞きたいの。と眉間にしわ寄せて食いつくように聞いてきた。思わず俺もへぇ。と若干引いてしまった。するとそれに気づいたのかユウは急に急にごめんなさい、と謝ってきた。いや、別にいいけど。ユウはちょっと変わってるよね。と笑いながら言うとまたほっぺたつねられた。変わってるって何？って言いながら笑うユウ。痛いって。あ、てか謝ったじゃん。怒らないとだね、とユウに言うと。さっきとは違うじゃん。あ、そっか。そうだ、と亀をクリクリさせながら続けていった。じゃあ、謝ったお詫びにラーメンおごるから食べに行こう。そして話聞かせて。と笑いながら俺の手を引っ張り歩き出した。しゃぶしゃぶ食ったばっかりなのにとか思いながらもなんか楽しくなって二人でラーメン屋に向かった。ラーメン屋に着いてからはひたすら仕事や法人化のリスクなどの話をした。結局1時間くらい話して、連絡先交換して解散した。家に着く前にごちそうさまメールが来てさすがキャバ嬢と思ったけど、次の日の夕方に来たメールには税金や融資の受け方などの長文の質問メールが来て笑った。やっぱり変な子だなって思った。でも恋人は無理でも友達にはなれるのかなとか考えてた。気づけばいつも言うのこと考えてた。早く日曜日が来ないかと待ち遠しかった。頑張れ。ありがとう。ちょっと眠いけどせっかくなんで最後まで書きます。恋したいあの人と出会いたい。早く出会いたい。恋は辛いことも多いけどやっぱり素敵だと思う。早く出会えるといいですね。俺も言うに会いたい。よっしゃ、続き書きます。待ちに待った日曜日。それまで何度かメールはしたけど、電話はしなかった。早く会いたくて、待ち合わせの20分前くらいに着いた。そわそわしながら待ってると約束の10分前にユウは来た。早い、待った。俺はユウを見て言葉を失った。アフターの時の格好やドレス姿と違って、お団子頭にメガネで森ガールのような格好。メイクもキャバの時と違ってすごくナチュラルメイク。でもそれがめちゃくちゃ可愛かった。いや、全然待ってないよ。てか雰囲気だいぶ違うね。会いたくて膨らんでた気持ちとキャバの時とは違うギャップにしどろもどろだった。ならよかった。てか変。不安そうな顔で聞くユウに、いや、全然、てか可愛い。うん、可愛い。本当に見とれた。何それって言いながら、ほっぺたつねってくるユウになんだか安心した。行こ、てかお腹ペコペコ。と言いながら歩き出すユウ。俺が車で行くって言ってあったのにどこに向かってるの？と聞くと恥ずかしそうに体当たりしてくるユウが可愛かった。そのギャップはやられるわ。そりゃ惚れるわ。
支援。結果から書くとその日は11時に待ち合わせしてからスープカレー屋3軒回った。その間にカフェ寄ったり、ペットショップに行ったりした。ユウは辛いものが大好きだった。3軒とも辛さを増して食べてた。ユウは本当によく食べる。お腹いっぱいで休憩で寄ったカフェでもケーキ食べたりしてた。でもやっぱり女の子で、写メを撮ったり、それをツイッターに書いたりしてた。ツイッターのアカウントを教えてもらった。ユウがトイレに行った時に過去のツイートを見てみるとお客さんとは書いてないけど、同伴やアフターっぽいのが多かった。でもその日のツイートには友達とスープレイナウみたいなことが書いてあってとても嬉しかった。しかもそれは俺にアカウント教えてくれる前に書いてあったんだ。パンツは脱いでおいてもいいのかな。風邪ひきますよ。履いてください。ニヤニヤしてツイッター読んでるとユウが戻ってきて、エロい、エロ画像見てたんでしょ。って言われて必死にごまかした。この日のユウのことが分かったこと。辛いもの好き。めっちゃ大食い。動物と子供大好き。虫大嫌い。そして、俺がいただきますって言わなくてめっちゃ怒られた。あと、バイクと麻雀が好き。変な子だけどどんどん惹かれていった。ドライブしながらの会話でユウの考えを教えてくれた。ポジティブなことは小さなことでもどんどん言う。ちょっとでも美味しかったら、すぐに美味しい。子供見て可愛かったら可愛い。甘いもの食べて幸せ。それは全て本心でだからこんなにもニコニコ笑ってるんだと思った。女同士の慣れ合いの可愛いは嫌いだけど、ユウは俺がちょっと離れてても一人で笑顔になったりしてた。そしてお店の人やペットショップのお客さんにも笑顔で話しかける。コミュニケーション能力も高いけど、人柄が素敵だと本当に思ったんだ。実に興味深い。結局なんだかんだでお店連れてくてくですから。夜になって最後のスープカレー屋で食べ終わってのんびりしてるとユウはその日初めて険しい顔で喋り始めた。私ね、水商売始めてから一時期人間不信になったんだ。お客さんはお金にしか見てなかったし、ヤクザのお客さんもいたりしたし、指名の取り合いもしたし、別の派閥の女の子がバックルームで泣いててもなんとも思わなかった。俺は黙って聞いていた。指名取ることに必死で、それこそ枕はないけど色恋営業もたくさんしてた。そんな時にね、地元の友達と久々に会ったらみんなに言われたの。ユウ変わったよね。人間じゃなくてロボットみたいって。ユウはまっすぐに俺の目を見て言ったんだ。俺はなんて言っていいかわからなかった。ユウは続けて言った。悲しくてみんなの前でワンワン泣いたの。でもそれでなんかすっきりして人としてちゃんとしようって思ったの。誰かを騙したり蹴落としたりするのはもうやめようって。それをみんなに言ったら笑ってくれて、私も笑おうって思ったの。そう言っていつものニコニコしたユウに戻った。結局俺はそっか。しか言えなかったけど、いろいろあって今のユウがあるんだと気づいた。どっかでバカっぽい今時の子って考えも正直あったんだけど、そんな風に勘ぐってた自分が恥ずかしくなったのを覚えてるんだ。いいね。そっからはなんだか微妙な空気になった。ユウは変なこと言ってごめん、こうちゃんの考え聞かせて。って無理に話題変えたりしてきた。でも俺にはそんな確固たる信念もなくて、会社員で雇われのストレスから逃げたくて独立して。でも結局は小西みたいな奴にペコペコしてようやく仕事して生きてる。夢という夢もないし、物欲も大してないし、自分が何したいかもよくわからない。俺には何にもないじゃないか。そんなことを話した気がする。ユウは全部俺が話した後に言った。目の前に私がいるじゃん。言われた時はユウは何言ってるの？って思った。黙ってユウの目を見たら、なんてね。ってユウは嬉しそうに、楽しそうに笑った。俺は慌ててやめろよ。そういうので男は好きになるんだよって言った。そしたらユウはニッコニコしながら俺に言ってくれたんだ。だからこそ私は笑っていようって思うよ。何にもなくないじゃん。経験も知識も人脈もお客さんも仕事もあるじゃん。それはそうだけど。と口を濁す俺に。こんな小娘が偉そうにごめんね。でも私は一気が好きだよ。仕事の話もたくさん教えてくれるし、今日みたいなお願いも聞いてくれて。それにね、今日は本当に楽しかったの。ありがとう。好きだよ。にどんな意味が含まれているのかはわからなくてそこが気になってその後の会話はあまり覚えていない。でも店を出る時にユウが俺に教えてくれた。ユウっていうのは本名なの。前は違う源氏名だったけどさっきの一件の後にユウに変えたの。これ、一気にしか言ってない秘密だからね。一人で楽しそうにぴょんぴょん跳ねるユウを見て、このままでもいいのかなって思えたんだ。それからはユウに夢中だった。帰る時に家まで送るよって言ったらユウは即答で。次の交差点で大丈夫。お願いしていい？思わず二人で笑った。言い慣れてるんでしょって言ったらペロって舌出すユウ。家の前に着いて、俺も家入れるのかな？とかちょっと思ったけど、がっつくのは嫌だったし、本当に大事に慎重にしたかったから必死に紳士気取ってユウに言ったんだ。今日はありがとう、楽しかった。また食べ歩きしようねって。そしたらユウはびっくりした顔してたんだ。こうちゃん文才ありすぎ。
めちゃくちゃビビって読み返したら自分で書いてましたね。めんどくさいので今後揃えます。どうした？って聞いたら言うわ、いやーとか言いながら窓の外見たりしてた。これはもしかしていける流れ、押そうかとか考えてたら。うん、やっぱこうちゃんいい人だね。って満面の笑みで俺を見る言う。それってどういう意味？いけるの？いけないの？とか言うの目を見ながら真意を探ろうと必死だった。ごめんね。嘘ついた。私の家、もう少し奥なの。ユウはそう言ってごめんってポーズを俺に取った。うん、こうちゃんはいい人。正直ちょっと不安だったんだ。店長やマネージャーでさえ相談聞いてくれた後に、キスしようとしてきたり家に入ってこようとするし、お客さんならなおさらだったから。ハザードを出したまま動きが止まっている車と俺。だから基本的には家まで送ってもらわないし、家まで送ってもらっても大丈夫かなって人でも必ず家の手前で降ろしてもらって逃げれるようにいつもしてるんだ。俺は前を向いてなぜか電柱を眺めてた気がする。大抵は猫見せてとか、お茶ぐらいいいじゃんとか言ってくるしね。ユウはどんな表情をしていたんだろう。少しの沈黙の後、ユウは大声で言った。でも私、こうちゃんを全力で信頼するって今決めた、ゴーゴー。俺は動揺を隠すのに必死だった。なんだそれ？とか言いながら車を走らせた。久々の様子での予感、期待。本当の家の前に着くとユウは俺のほっぺたを思いっきりつねってきた。ちょ、マジ痛いって、何？手を振り払うとユウは大爆笑しながら車を降りた。こうちゃん、本当に今日はありがとう。ケバ初めてから初めて信頼できる男の人できた。また遊んでね。言い終えた後、ユウはにーって笑ってドア閉めてバイバイしてきた。俺は助手席の窓を開けてから。痛いなぁ。てかなんだよそれ。まあ今日は俺も楽しかったよ。また連絡するね。って言った。ユウはうん。って言って全力でブンブン手を振ってくれたんだ。俺も軽く手を振ってから車を走らせた。少し先の大通りに出る前にミラーを見るとユウはまだ手を振ってくれていた。そこからの帰り道はしばらくニヤニヤしてた。でも、ユウはあんなに信頼できるって言ってくれたのに、俺は他の男と変わらないじゃないか。結局ワンチャンスあればやろうとしたじゃないか。とか考えると自分に腹が立ってむしゃくしゃしたんだ。気づいたら首都高乗って車飛ばして一周してたんだ。ちょっと疲れたので質問あれば答えれる範囲で答えます。って、もうほとんど人いないかな？見てるよ。ありがとう、のんびり読んでくれると嬉しいです。見てるぞ、こうちゃんはユウと今後どうなりたいんだ？それは今後わかりますです。はい。こうちゃんとユウのスペックは奇出？こうちゃんは何系のフリーランス？私も二人のスペック聞きたよ。スペック書きますね。俺、27歳、広い意味での飲食コンサル。182センチ65キロ、鈴木先生の主演の人に似てるとよく言われます。ユウ、23歳、キャバ嬢、165センチくらい？細い。今ググったらキムテヒに似てる。こんなもんでいいんですかね。では続き書きます。しばらくドライブした後、何やってるんだ？俺状態になり帰宅。家着いて着替えたりシャワー浴びてから携帯見ると1時間前にユウからメールが来てた。今日は本当にありがとう、こうちゃんいいやつ、おやすみなぁ。って猫のシャメと一緒にメールが来てた。もう時間も遅かったし、がっついてると思われたくないから明日メールすることにした。翌日、おはよう、昨日はありがとう、楽しかった、次は何食べに行くか考えといて。ってメールした。それからしばらくはメールを1日1スペースでしばらく続けてた。でもなかなか予定が合わなくて会える日は決めれなかった。結局1ヶ月メールする日々だった。ユウからのメールは今日は何食べたとか、こんなお客さんが来たとか、セクハラされたとか。でも基本的にはポジティブなことしか書かれていなかった。俺も何食べたとか、飲まされまくって吐いたとか、ブログに書くような他愛もない内容だった。ユウに会いたい、声が聞きたい。でもユウはメールが返ってくるのが遅くて、なんとなく電話できなかった。だから俺は考えた。そうだ、お店に行こう。会いたくて必死だったんです。ユウに会いたくて仕方なかったんです。ユウが休みの日は週に1、2回。特に金曜日は確実にいるだろうと思って金曜日に一人で行った。仕事の付き合い以外でほぼ行くことがないし、一人でキャバクラ行くのは27歳にもなって初めてでとてつもなく緊張した。普段持ち歩かない無意味な唯一のゴールドカードを財布に入れて目いっぱい見え張って30万円 ATM で下ろしてお店に向かった。店に着いたら満席で俺の前に4組待ってた。その時気づいたピークだもん。そりゃそうよ。それでも会いたい俺は一人で1時間近く待ってたんだ。俺の他にも待ってるのに、金持ちそうな人たちが来ては黒服がどんどん案内してた。先に待ってた酔っ払いの客が黒服に文句言ってたけど、ご予約のお客様ですのでとか言われて放置プレイ。俺が案内されたのは1時間半後だった。ようやくユウに会える、心臓がバクバクしてた。ちなみにその日初めて知ったんだけど、ユウはナンバー4だった。ユウすげえって思って一人でニヤニヤしてた。全て栄養だと思ってしまう私は最低ですわ。キャバクラのゴミ女相手とか、
煽り体制ないやつだぜって思いつつ、俺もそう思ってた時期もあるけど俺にとっての優は違ったんす。待ってる時にご指名は?と聞かれてなぜかありませんって言ってしまっていた。まあ席についてから場内指名すればいいや。でもそれってダサくね?いや、でも今更言う指名で。って言いにくいしな。とかぐるぐる頭の中、回ってたんだけど、結局席についてちょっと立ってから場内指名しようと決めた。はじめまして、エミです。ってあれ?前に入ってたお客さんですよね?君、確かに前にもついてくれたね。今日も爆発したようなでっかい頭ですね。とか心の中でつぶやきつつも、あ、どうも。とか急にコミュ障気味になる俺。またエミに会いに来てくれたの?嬉しい。とか言いつつ腕組んで巨乳を押し付けるボンバヘ。やめてくれ、ユーにこんなとこ見られたくない。てかユーはどこだ?見当たらない。ボンバヘッの腕を振りほどき、ちょっとトイレと言ってゆっくり歩きながら店内を見渡す俺。あれ?おかしいな。トイレを出ると半端ねえとか芸人が言いそうな頭した人がまた吐いてたりしてない?とか言いながらおしぼりくれた。無言でうなずいてゆっくり歩きながら再度店内をキョロキョロ。席に戻る直前後ろから声をかけられた。こうちゃん、なぜ指名しなかったんだ?振り返るといた。小西だった。悲しいことに小西も俺のことをこうちゃんと呼ぶ。こうちゃんやんけ、どうしたん?誰と来てるん?一人か?バシバシと背中を叩きながら上機嫌の小西。あ、ああ。まあ、小西さんはお仕事絡みで、いつもは小西に満面の笑みを向けれるのにさすがに笛を突かれると無理だった。ちゃうねん、ミクが会いたいってうるさいから仕方なく今一人で来たんや。そや、一緒に飲もうや。ガハハと笑いながら黒服に声をかける小西。俺に拒否する権利はなかった。小西が黒服と話している間にため息をついて、いいんすか、あざまーす、いやー運命っすよ、運命、そろそろ小西さんと飲みたいなーって思ってたんすよ、と栄養スマイルで言った。小西は嬉しそうにせやろうとか言ってた。心の中でうっせえでぶって正直思ってた。小西は空気が読めない。それに完全に自分の考えが全て正しいと思ってる人間だ。そうや、その子指名したれよ。今日も俺のおごりや、遠慮するな。小西は大声を出して俺とサイババ頭に言った。サイババも本当に、エミ嬉しい、とか言いながら俺と小西の間に入り二人の腕に絡まりながら奥の席に移動した。自分たちのテーブルの隣にユウがいた。接客中だった。小西。マジか。しかし小西の手前、何も言えなかった。しかも指名した後に他の子をすぐに指名できるの?そんなことしたらユウにも迷惑かかるんじゃ。でも、その時ユウは俺に気づいたようですごくびっくりした顔をしていたがすぐに接客中の男の肩に頭を乗せて甘えていた。嫌だった。でも今の状況を見られるのも嫌だった。あれ?この前こうちゃんが指名した子やん、そやな。小西。空気読んでくれ。本気で小西を殴りたかった。接客中の客も嫌そうな顔をしていた。ユウはニコッと首をかしげて客にまた寄り添った。辛い、ムカつく、うぜえ、見たくない、見られたくない、帰りたい、あ、そうか、帰ろう。そうだ、今日は帰ってユウにメールか電話しよう。エミー、泡飲みたいな。よっしゃミクも来たし泡入れようか。こうちゃん、今日は飲むでー。最悪の二人が横並びで俺を攻めてきた。今日は飲んじゃいましょう。俺は攻め落とされた。小西やなく一気のボンミスだな。こうちゃん、悪いのは小西じゃない。素直に指名できなかったこうちゃんが悪いんだよ。知ってるんです。今振り返ると確実にそうなんです。でもその時の感情は上記の通りでした。遊び慣れてない人間がキャバ嬢に恋してたのがそもそもの間違いだったのかもしれません。完全に明けになった俺はガバガバ飲んだ。ウイスキー飲むとすぐに吐いてしまうが、シャンパンなら耐えれた。それでもグラス3杯くらい一気に飲んだらふわふわしてた。そんな俺を見てご機嫌の小西。初めて自分から小西におねだりした。小西さん、もう一本泡いいすか?今日は小西さんととことん飲みたいんす。ユウは見たくない。隣のテーブルに背を向けパカパカ飲んだ。なんだか笑みまで可愛く見えて気がした。今日はなかったことにしよう。自暴自棄になるしか自分の苛立ちを鎮めることはできなかったんだ。痛々しい。自分見てるみたいで痛々しい。途中で小西がワインに切り替えた。俺と小西は二人でゲラゲラ笑って飲んでたんだ。落ち着いた雰囲気の店内で俺らは浮いてたと思う。エミが腕組んで来ようがもうどうでもよかった。小西もいつもなら途中から一気飲みとかさせるのにこの日はなかったため、久々に気持ちよく酔っている気がした。なぜかポッキーゲームで俺と小西がチューしたりしてたのに。エミもミクもゲラゲラ笑ってた。どれくらい時間が経っただろうか。グラグラする視界に言うと隣の客が通過した。俺は小西に言った。あの子指名していいすか?小西より先にエミが答えた。今日はエミがこうちゃんを独り占めするの。小西はゲラゲラ笑いながら黒服を呼んだ。すぐにエミは席を立った。エミから名刺をもらったが、失
視界から笑みが消えた瞬間に名刺をぐちゃぐちゃにした。でも優になんて言えばいいんだろう。てかどうでもいいか。俺は客なんだし。はぁ、最低だな。でも楽しいな。どうでもいいや。ご指名ありがとうございます。優です。小西さん、ありがとう。ガハハ、ちゃうちゃう。君を指名したのはこうちゃんや。ゲラゲラ笑う小西。優の顔は見れなかった。こうちゃん、大丈夫？隣に座った優はそっと俺の太ももに手を置いて聞いてきた。俺はうん。とだけ言ってワインを飲み干した。こうちゃん、すまんかったの。本当はこの子に会いに来たんやろ。小西さん。小西やるやん。そうなんです。とか言えば笑いにもなるし、優に対しても言い訳ができたはずだった。いやぁ、別にそんなんじゃないっすよ。思ってもいないのに言葉が勝手に一人歩きする。そうなん。まあええわ、楽しもうや。君もなんか飲むか？小西は俺の発言をさらっと流し優に話しかけた。どうしよっかな。そう言いながら、優は密着状態から拳一つ分俺から離れたんだ。何してんだよ、こうちゃん。おい、じゃあ、歌詞俺で。優はいつもの張りのある声で黒服に注文した。それでも俺は優の顔を見れなかった。ドリンクがテーブルに来てみんなで乾杯した。俺はそれでも小西とミクの方ばかり見てしまっていた。優を直視できない。今日はお仕事帰りなんですか？急に他人容疑な喋り方だった。俺はびっくりして優の方をチラ見したけど、目が合いそうで優の胸元を見てうなずいた。そうなんですか。お疲れ様です。優の声の張りがなくなっていった。どうも。俺はそれしか言えなかった。なんだこれ、好きならば好きと意思表示しなさい。相手がギャバ嬢とか関係ないだろう。せっかく優と話す機会ができたのに、ぎこちなくなってしまう一致。勇気を出すことはできるのでしょうか。お久しぶりですね。元気にされてました？優がセリフのように話す。はい。変な間が相手から答える俺。そうですか。お元気なら何よりです。俺は耐えきれなくなって立ち上がった。ちょっとトイレ。ふらふらしながらトイレに入って顔を洗った。何やってんだ俺は？あんなに会いたかった優に会えたのに、まともに話もできない。目を合わせることもできない。何がしたいんだ？あ、トイレから出たら絶対優が待ってるじゃん。やばい。どうしよう。なんて言おう。さすがになんか言わないとまずいよな。いやぁ、厳しいって。でもなんか言わないと。てかさすがにこの状況は目が合うよな。気まずい、気まずい、気まずい。そうだ、電話来たふりだ。電話したまま出れば大丈夫だ。これだ、これしかない。あとは勢いだ。行け。俺はうつむきながらもしもし、と言いながらトイレのドアを開けてフロアに出た。フロア音楽うるせえ。一瞬で自分の違和感に気づいた。優がびっくりした顔で立ってた。俺はトイレに戻った。優に全俺が惚れた。いやいやいや。あからさまに変でしょ。明らかに優びっくりしてたじゃん。どうすんの？どうしよう？やべえ、マジやべえ。てか俺酔ってるな。やべえ、やべえ、しか出てこない。マジやべえ。ガチャ。優がトイレのドアを開けた。目があった。俺は石のように固まっていたと思う。電話終わった？優が顔だけトイレを覗き込んで聞いてきた。俺は黙ってうなずいた。じゃあ小西さん待ってるし早く戻ろ。俺はまたうなずいた。でもその場から動けない。優が心配そうな顔でおいでおいでしてる。よくわからないけど、なぜか俺は鏡を見た。俺は泣いてた。優がトイレに入ってきて、入って言われておしぼり渡された。ありがとう。それだけ優のが精一杯で顔をゴシゴシ拭いたんだ。情けな。気合い入れろ。トイレのドアがまた開いた音がしてフロアの音が流れ込んでくる。その後から酔っ払った男の声がした。え？なんでお姉ちゃんがいるの？俺は顔をおしぼりで覆ったまま何も言えず何も見れない。すいません、お客様が酔っちゃって、大丈夫ですか？まだ吐きそう？もう大丈夫？とりあえず席戻ってお水飲みましょう。ほら、戻りましょ。お騒がせしてすいません。とかいろいろ優が言ってくれてトイレを出た。おしぼりをそっと優が外してくれた。ごめん。俺は優に言った。目は見れなかった。こうちゃん、なんかあった？心配だよ。耳打ちしてくれた優の言葉にブンブン首を横に振った。前から別のキャバ嬢がおしぼりを持ってきた。トイレの客を出待ちし始めた。じゃあ今日は私も飲む。とことん飲もう。優は張りのある声で俺の腕を組み席に引っ張って言ってくれた。優はいいやつすぎるな。えったい遅いご帰宅やのう。小西が怪訝な表情で言った。俺が引きつった作り笑顔でうっすとだけ言って座った。小西さん、こうちゃんが飲み足りないと思いません。優が初対面の時と同じようにノリノリな声で言った。せやな、飲んでないからダメなんや。そう言いながらグラスにウイスキーをドボドボ入れた。マジか。さすがにこの量は飲んだら吐くだろ。もうない。そう言って優が飲み干したんだ。俺もミクも小西でさえもびっくりして何も言わなかった。うん。優は飲み干してから声を漏らした。美味しかった。小西さん、私もワイン飲んでいいですか？
ニコニコ笑うユウ。おお、君へ飲みっぷりやな。よっしゃよっしゃ飲み飲み。俺は小西を見ずにずっとユウの顔を見てた。やったー、ワイン大好き。そう言いながらユウは俺の手を握ったんだ。俺は何が何だかわからなかった。コウちゃん、おい、コウちゃん。小西に背中を叩かれた。あ、はい、なんでしょう。振り向いて言うと、なんでしょうじゃないがな、その子がコウちゃんの分飲んでくれたんや。ワインついであげや。てかコウちゃんもワイン飲み。小西に頭を叩かれながら言われた。すいません、注ぎます、飲みます。黒服を呼んでワイングラスを頼んだ。その直後、ユウは俺に耳打ちした。ワインは飲めるの？大丈夫？俺はうなずいてユウを見た。俺がユウに注いであげたらユウも俺に注いでくれた。ユウはワイングラスなみなみの注いできた。こんなに？なんかじれったい。ニコってユウが俺に笑って乾杯って言った。慌てて口をつけてごくごく飲んだ。半分過ぎからがきつい。絶対飲めや。小西が横から怒鳴る。唇にワインが触れているがこれ以上飲めない。隣でうっくってユウの声が聞こえてからのグラスを置いたのが見えた。やばい、無理だ、飲めない。ほんま飲まなかったらしばくぞ。例の低いトーンで小西の声が聞こえた。プレッシャーでさらに飲めない。ミクのやめてあげようよって声が聞こえる。きついって、無理だって。俺の右側から声が聞こえた。コウちゃん、無理なら私が飲むから。多分俺は目を見開いたんだと思う。一気に飲み干せた。そしてその後の記憶は曖昧だ。吐いたような吐いてないような、よくわからない。確かその後4人でカラオケに行った記憶がある。次の記憶はユウの家だった。目が覚めたら布団の中だった。隣にはユウが寝ていた。俺はやっちゃったのか。目が寝どこだ。暗い、よく見えない。でもこの子はユウだな。そわそわしてたらユウが目覚めた。小西のノリは大人になって遊び覚えたって感じやな。急展開。ん、おはよう。大丈夫？気持ち悪くない？寝ぼけた声でユウが話す。うん、ちょっと気持ち悪い。てかごめん。頭がガンガンしてきた。ちょっと待ってて。そう言いながらユウは目をこすりながらポカリを持ってきてくれた。ありがとう。そう言ってごくごく飲んだ。ユウが私も飲む。って言って同じようにラッパ飲みした。沈黙が重い。ユウが口を開いた。仕事大丈夫？もうお昼なんだけど。仕事？今日はどうでもいいや。大丈夫。そう答えた。てかごめん。記憶ないんだ。俺がそう言うと、ユウは笑った。本当に大変だったんだからね。大変って何やらかした？カラオケのトイレで寝ちゃうし、家わからないから免許証見せてもらったけど、遠いからここにタクシーで帰ってきて、コウちゃんの肩持って運んであげたんだよ。感謝してよねー。まさかの。こりゃやってねえよな。マジか。ごめん。そう言いながら気づいた。俺、パーカー着てる？あ、ごめん、さすがにトイレで寝っ転がってて汚かったから服脱がして着替えさせちゃった。あ、でも心配しないで、なんもないよ。私も最初着てたけど気づいたら寝てたけど。そう言ってへへってユウは笑った。布団をめくるとスウェットがツンツルテンになってた。本当にごめん。気まずい空気だった。仕事大丈夫ならもうちょっと寝ない？ちょっと眠いや。立ってたユウが布団に入ってきた。俺はうん。とだけ言ってベッドの端に寄った。バカ抱いてやれよ。狭いでしょ？もっとこっち来ていいよ。ユウが背中を向けながら言った。大丈夫。俺は仰向けから壁に体の向きを変えた。もっとこっち来なって。いや、大丈夫。いいから。大丈夫だって。ふーん。沈黙。この状況は寝れないよ。どれぐらい時間が経っただろう？カチカチと時計の針の音が響く。冷蔵庫のブーンという音が聞こえる。ユウの寝息は聞こえない。きっとユウは起きてる。体の下にあった腕が痺れてきた。でも寝返りは打てない。腕が痛え。ユウに触れないようにゆっくりうつ伏せになった。顔は壁を向いたままだ。しばしの沈黙の後、ユウももぞもぞ動いた。ユウが俺の肘らへんのパーカーをぎゅっと握った。情けないやつだな、もう。ユウがいい女すぎるだろ。俺はそっとユウの方を見た。ユウは体をこっちに向けてた。でも頭しか見えない。ありがとね、つぶやいただけで心臓がバクバクする。うん。ユウもつぶやいてくれた。大丈夫？ユウは微動だにせず言った。もう大丈夫。吐かないよ。俺がそう答えると、ユウが顔を上げた。それもだけど、そうじゃなくて。ユウは涙目だった。うん。ありがとう、大丈夫。俺も泣きそうだった。大丈夫じゃないじゃん。泣いてるじゃん。涙声でユウは言った。大丈夫だって。俺の声も震えた。おし、え、てよ。話して、よ。ユウは泣き出した。俺はユウの方を向いて頭を撫でながら大丈夫。だから、そうつぶやくので精一杯だった。そして二人で泣いてたんだ。
ユウは俺に俺の胸に抱きついて泣いていた。俺もユウの小さな背中を抱きしめた。声を抑えたいのにどうしても漏れてしまう。そしてユウの頭に自分の方をくっつけたまま背中をゆっくりポン。ポン。と赤ちゃんをあやすようにそっと叩いてた。ユウは俺の左腕を腕枕にして泣きやんだ。どのくらいポンポンしてただろう？気づけばスー、スー、とユウの寝息が聞こえてきた。俺はそっとユウの頭にキスをして目を閉じたんだ。目が覚めた。ユウはまだ寝ていた。俺の左腕は全く感覚がなくなっているのに痛かった。ユウを起こさないようにゆっくり腕をずらす。枕にユウの頭をそろりそろりと動かしてる途中でユウも目覚めた。ん？ごめん、腕しびれたでしょ。ごめん、起こしちゃったね。ユウは首を横に振った。こうちゃん、ちゃんと話して。なんで昨日お店に来たの？ユウは目をシパシパさせながら言った。それは、小西さんから全部聞いたよ。ああ。うん。こうちゃんがちゃんと話して。うん。ユウに会いたかった。だ、よね。それで？でも偶然小西さんと会って流れで意味指名になって。なんでそれなら最初から私を指名してくれなかったの？いや、なんか。なんで？黒服に言えなくて。どういうこと？黙ってたらわかんないよ。うん。意味わかんない。私に会いに来てくれた。俺は仰向けになって言った。はじめてだったんだよ。キャバクラに一人で行くのが初めてだったの。仕事の付き合い以外でほとんど行かないし、なんかすごく待たされて。指名聞かれたけどなんか緊張してかよくわかんないけど、とりあえず言えなかったんだよ。そして言うどこかなって思ってトイレ行ったりして店内見回してたら小西と鉢合わせて一緒に飲むことになったの。それで、流れでなぜか笑みがついて、隣にユウがいてパニックになってでもよくわかんなくて、だから飲むしかなくて、だから、ユウは笑いながら俺の言葉を遮るように言った。だからあんな態度取ったの？俺は天井をまっすぐ見ながら言った。取りたくて取ったわけじゃない。ユウがクスクス笑いながら俺のほっぺたを軽くつねった。そして言った。こうちゃん不器用すぎでしょ。こうちゃん頑張ってこうちゃん。急に恥ずかしくなった俺は壁向いてユウに言った。うるせえよ。後ろからユウは抱きしめてくれた。ありがとう。俺は自分の顔が真っ赤になるのを感じた。こっち向いて。ユウが優しく言った。向きたいのに向けない。ねえ、こうちゃん、こっち向いて。ゆっくりユウの方を向いた。ユウは満面の笑みだった。なんだかとても恥ずかしくて俺はうつむいた。ユウにほっぺたを両手で挟まれて顔を見合った。そしてユウは俺にチュッとキスしてくれたんだ。不器用さ童貞並みだな。キュンキュン、するじゃねえか。えへへ。ってユウは笑った後に俺を抱きしめてやたらフーフー言ってた。俺も思いっきりユウを抱きしめた。多分抱きしめ合った時間は2、3分だっただろうか。でもそれはとても長く長く感じたんだ。そしてユウは俺の目をまっすぐ見ながらちゃんと言ってくれた。ごめんなさいって。私はクラブを作るのが夢で、そのお金を稼ぐにはやっぱりキャバしかない。まだ約半分の約1600万しかお金が貯まっていない。夢を諦めることはできないし、俺と付き合ったらキャバ続けるのが辛くなる。そしたらもっと夢が遠のく。だからごめんなさい。俺のことは本当に大好きだけど、会うと辛くなるからもうお店に来ないでほしい。連絡もしないでほしい。今日が最後。本当にありがとう。そんなことを泣きながら言われたんだ。俺は泣いてるユウを抱きしめながら、何も考えられず、ただユウの言葉と泣き声を聞いていた。うわぁ、切ねえ。切なすぎ、二人して不吉祥だから手に負えない。その日は夕方くらいまで布団の中で抱きしめ合ってた。エッチはしていない。ユウがそろそろ行かなきゃって言って、準備を始めた。目がパンパンだとか泣き笑いしながら言ってた。俺も着替えた。先行って。じゃないといつまでも踏ん切りつかないからって言われた。俺は情けないがまた泣いた。泣きながら靴を履いた。でも玄関のドアは開けれない。後ろから紅茶。って言いながらユウは抱きしめてくれた。俺はユウの方を向いて思い切り抱きしめた。ユウは背伸びをして俺にキスしてくれたんだ。そしてまた抱きしめ合った。本当にそろそろ行かないと。泣き止んだユウは真っ赤な目で思いっきりにいいって顔して笑ってくれた。俺も泣きながらそれ見て笑った。バイバイって手を振って、バイバイって俺も手を振った。そして俺はアパートを出たんだ。まあ、そんな感じです。ちなみにアパート出たら駅がどっちかわからなくてタクシー乗って最寄り駅までって言ったら1分ぐらいで着いた。地下鉄なんてわかんねえよ。そんで帰って家でまた号泣した感じっすね。ちなみに後日談あるけど重要ある？騙されなくてよかったじゃん。現役キャバ嬢だけど、ユウの言うことが本当ならこんな夢を追って頑張ってる子珍しいよ。私は読んでてユウに憧れたよ。俺はユウを信じてるぜ。後日談頼む。3週間くらい最低限の仕事しかしないでほとんど引きこもってた。こういう時、個人事業はいいよなぁとか思ってた。
きっとこんな感情の時に覚醒剤とかあったら人はハマって落ちていくんだろうなとか、何のために俺は働いてるんだろうとか、なんとなくだけど、死にたいなぁとか、でも怖いなぁとか、痛いのやだなぁとか、普段見ないテレビのバラエティ見ながら泣いたりとか、こんな気持ちでも腹減るんだなぁとか、でも食べたら吐いちゃって、なんかもう嫌だなぁとか、遠くへ行きたいなぁとか、でも車に乗れないなぁとか、いろいろ考えてた。そんで、やっぱり見ちゃうんすよ。ユーのメール見ちゃうんすよ。シャメ見ちゃうんすよ。やっぱ君可愛いね。何度も電話したくなるんすよ。何度もメール作って消しては作ってんすよ。キャッパー。マジ俺決めー、よー。向こうも待ってるだろうな。ボロッボロッだったんすよ。でもねやっぱ無理なんすよ。仕事を辞めることも、頑張ることも、どっちもできない。てら優柔不断、情けねえ。かゆうま。完全に精神崩壊して、さらに2週間くらいかな。引きこもり延長パーリない。とりあえず6月中旬頃だったな。寺小西メール、夕方メール。元気か？久々に飲み行こうや。空気読めデブ、シャメもついてる、デブーぜー。ユーのキャバクラのランキングの写真、だった。ユーはナンバーワンになってた。ナンバーワンか。すげえのに惚れたな。しかも惚れられてんだぜ。俺はすぐに小西に電話した。もしもし、こうちゃんか？元気にして。ユーはナンバーワンになったんですか？なんやねん、久々の電話でまずはご機嫌。ナンバーワンなんですか？どうなんです？ああ、ユーちゃんならナンバーワンやで。写メ送ったやん。そっか、頑張ってるんですね。久々に会いに行けばええやんけ。無理ですよ。ほえ、やっぱ女の方が強いんやな。男は女には勝てんわな。会いに行きや。無理ですよ。それに俺が全部聞いたで、ユーちゃんから。コニタンうざいけど人の上に立てるだけあるな。ユーちゃんクラブ作るために金貯めとるんやろ。いつまでかかるかわからんけど、せやったらお前が足りない分の金出してやらんかい。無理ですよ。俺の全財産140万ですよ。で、なんで無理なんや？いや、だから全く届かないじゃん。借りればええやん。は？借りればええやんけ。どこからですか？俺は貸さんよ。そんなギャンブル夢物語には、だっはっは。やめてくださいよ。いや、お前本気好きなんちゃうんか？はっきりせえや、男やろ、金かき集めろや。無理っすよ。やってもいないのに無理言うなどアホ。高校行けや、銀行行けや、信金行けや。俺じゃはした金しか借りれないっすよ。そのクラブの事業計画書は見たことあるんか？ないです。ほんまに3000万必要なんかの？え？話聞いた限りじゃユーちゃんのやりたいのは居抜きでいけるで。でもクラブの居抜きなんて。それがあるなら、お前どないすんねん。小西が善悪どっちなのか読めない。どこすか、あるんですか？あるで。でもお前が本気じゃなきゃ教えん。教えてください。本気なんか？抱きつけてあれやけど、お前に惚れた女のために人生かける覚悟があるんか？どないやねん。人生かけます。仕事じゃなく、ユーに人生かけます。ほんなら教えるわ。オーストラリアのシドニーや。はぁ、まさかの展開。居抜きってのは、今回の場合だともともとクラブだったとこがそのまま飽きてなんと見たくなってるから、そこだと費用も抑えられるよって解釈で OK？ そう思ってる。ちょうどな、俺来年の3月からシドニーで飲食店やんねん。そんでな、大箱のクラブのすぐ隣の物件でやるのをもう決めてん。そしたらな、そのクラブが来年の5月でオーナーが店閉めるって言ってんねん。ちなみになんぼならできるん？って聞いたら2200万やった。いや、でもユーが海外でクラブをや。ユーちゃん海外でもぜひやりたいって言いよったで。は？もしできるならやりたいって。一緒にできなくてもそれまでに金貯めてけば早くやめてこうちゃんに会いたいって言いよったで。それ、本当ですか？冗談だったら。じゃっかし、ドアホ、冗談で死んだ魚つつくかボケ。会いに行くで、今夜。結局。小西が最終的に切れて俺の自宅まで乗り込んできた。そして詳細の説明して数時間後開店直後のユーの店に行ったんだ。店の前に着いただけで足は震えて汗が止まらなかった。会いたいの気持ちと会うのが怖い気持ち。海外？シドニー？意味わかんない。ぐっちゃぐちゃの頭で小西に蹴られてお店に入った。ユーはまだ出勤してなくて、とりあえずガラガラの店内で待ってた。ずっと喉がカラカラで足はガクガク震えてた。小西が黒服に女はいらないと言っていたため、二人きりで待っていたんだ。そして1時間ぐらいしてユーが来た。ユーは固まっていた。俺も固まっていた。小西は女つけろと黒服に言って別の離れたテーブルへ移動していったんだ。小見たねえ子。俺は何も言えずに泣いた。ユーも泣いていた。
何も言わずに手を握ってくれた。しばらく泣いた後、俺は震える声で聞いた。元気。ユウはまだ泣いていた。元気、だよ。コウちゃんは。俺は必死に笑って言った。元気、だよ。嘘ばっかり。そう言ってユウはまた泣いた。それでも俺は聞いた。ユウ、シドニーでクラブやるの？やり、たい。泣きじゃくりながら言った。日本じゃないんだよ。海外だよ。外国だよ。英語喋れるの？ユウの手を握りしめて聞いたんだ。しばらくして何度も深呼吸してからユウは俺を見て言った。英語はこれから勉強する。シドニーはワーホリや旅行、留学で日本人も多い。私は女の子が安全に楽しめるクラブを作りたいの。それに私は海外で働くのも諦めてたけど、それも夢だったの。小西さんのバックアップもあるし、シドニーならチャンスはあると思うの。俺は思わず首を振った。甘いよ、甘すぎるよ。セキュリティは？あっちのマフィアは？採用は？教育は？税金は？法人は？何を考えてるの？甘すぎるよ。過呼吸になりそうだった。何言ってるんだよ。賞賛ないのにやって借金背負ったらどうするの？それならまだ我慢してお金貯めて日本でやればいいじゃないか。何年も頑張ってきたんでしょ？なんで賞賛ないのに無茶なことするんだよ。ギャンブルじゃないんだよ。ビジネスなんだよ。リスクのこと考えてる？賞賛ないのはビジネス。うるせえ。小西が叫んだ。そして真っ赤な顔して俺らの元へ走ってきて思いっきり顔面殴られたんだ。小西さんかっけー。コニタンすごいと思うけど自分の上司にはしたくない。目の前が真っ白になって顎が爆発したような気がした。頬から顎にかけて痛い、熱い、痛い、痛い。口の中も鉄の味がした。黒服が集まって小西を押さえつけてる。ユウが俺を抱きしめながら叫んでた。小西の怒鳴り声が聞こえた。ギャンブルは嫌いやねん。金稼ぎや。てめえこの野郎。俺が今までお前を騙したことあるか。そんな付き合いちゃうねんぞ。お前が好きなんや。可愛くて仕方ないんや。そんな大事なお前の人生かける女やぞ。絶対に不幸にさせるわけねえやろうが。それをてめえ、ぶち殺すぞドアホ。俺は痛みやら怖さやら何がなんだかわからなくなって、ただ震えてた。小西は椅子に押さえつけられてその後もいろいろ叫んでた。ユウは俺を抱きしめながら叫んでた。小西さんを話して、じゃないと今すぐ辞めるから。黒服も小西も静まり返った。俺はユウを見た。真っ赤な目で黒服と小西を睨みつけてた。怖かった。初めてユウが怖いと思った。小西さんも絶対に暴力はやめて、わかった。ユウは叫んだ。小西は何も言わなかった。聞こえた、わかったの、返事。他にいた二組ぐらいの客も黙ってた。ああ、わかったわ。もう殴らん。そしてとりあえず黒服は小西を離した。それからユウは早退した。俺と小西は出禁になった。小西に殴ったことは店出てすぐに謝られた。大丈夫です。とだけ伝えて無言で店の前でユウを待ってるとすぐに出てきてタクシーで近くのバーへ行った。小西はいいやつだと思う。ドラマにできそうだな。そこはユウの行きつけらしく、個室のVIPルームに入った。ユウが口を開いた。今後暴力を振るったらすぐに警察に突き出します。絶対にしないと約束してください。小西は黙ってうなずいた。そしてしっかりとうなずいたユウは続けて話し出した。コウちゃんもちゃんと最後まで聞いて。小西さんは私とコウちゃんの関係とか気持ちを知ってから色々裏で動いてくれてたの。日本でクラブやるなら小西さんも出資してくれるって言ってくれたの。でもそれは私が断った。それでも小西さんは何度も店に来てお酒も飲まずに私を説得してくれた。でもどうしても自己資金でやりたかったの。そしたらシドニーの物件を教えてくれた。正直不安で最初は断ったんだよ。でも小西さんはリスク分散とシミュレーションを繰り返してこれなら成功する確率がとても高いってずっと言ってくれた。俺は小西を見た。小西はそっぽ向いて壁を見つめてた。居抜きでオーナーが経営から退くけど、従業員やお酒の卸業者とかそれらは全て引き続くことが条件なの。もちろん引き継いだ後に従業員が辞める可能性はある。それでもスタート時はお金さえあればすぐに始められるの。マフィア絡みもオーナーのコネがあるから大丈夫。税金や法律面も小西さんが今も準備を進めてくれてる。それに小西さんも小西さんの飲食店の立ち上げから半年は日本とシドニーを往復してるし、全面バックアップしてくれるって言ってくれてる。ユウは俺をまっすぐ見て視線は、そらさなかった。でも小西さんの条件は一つ言われた。俺は小西を見た。小西も俺を見ていた。ユウは大きな声で言った。その条件はコウちゃんと一緒にやることだったの。来た。小西イケメンすぎ。それは無理って言ったの。コウちゃんを少しでもリスクあることに巻き込めないって。でも小西さんはその条件は絶対に譲らないって。腐ったコウちゃんを見たくないって。一緒に成功したいって。説得は俺も手伝うけど、
こうちゃんにその意思がなければ絶対にやらないって、こうちゃんを信じろって。そこまで言って言うわわんわん泣いた。俺は何も言えないなかった。何も言えないし気づいたら首をずっと横に振ってた。すると小西が俺に静かに言った。こうちゃんよ、俺との付き合いは3年くらいやろ？その間いろんなことあったやんな。お前は絶対に俺に腹立ってることたくさんあったやろ。それでもお前は俺の仕事を絶対にこなしてくれた。無茶なのにも必死に耐えてくれた。どんな理不尽にもや。さっき言ったことは嘘やない。お前が好きや。お前に恩返しがしたい。でも当のお前には仕事に対して高いモチベーションもない。きっかけを待ってたんや。そしたら偶然ゆうちゃんとの出会いがあった。もちろん俺も最初からどうこうなるとは思ってもみなかった。でもお前は必死に愛してたし、ゆうちゃんに振られて初めて俺の仕事を拒否した。その時思ったよ。これは生半可な恋じゃなかったんだって。だから俺はゆうちゃんに何度も会って何度も話を聞いた。なかなか言ってくれなかったけど最後には全てを話してくれた。これが最初で最後のチャンスやって思った。俺の社員と同じかそれ以上、俺はこうちゃんが好きや。そして強い、強いゆうちゃんも好きになったんや。ゆっくりと俺に小西は話してくれた。俺は小西と優を交互に見た。小西は続けた。ビジネスの細かい話は後で詳しく話すわ。まず、お前がさっき俺に言った、ゆうちゃんに人生かける、その言葉に嘘偽りはないか？小西の目も真っ赤だった。優も必死に泣き声をこらえていた。小西はもう一度俺に言った。ゆうちゃんに人生かけるんか？俺は小西を見た後、優を見つめた。優に人生かけます。優はワン。と大きな声出して泣いたんだ。そして俺は次に小西を見ていった。そして小西さんにもずっとついていきます。小西は壁を向いて背中を震わせていた。大体はこんな感じで終了です。その後はいろいろあったけど再来週のユウの誕生日に俺とユウは席を入れます。ユウは今月いっぱいでキャバクラを辞めます。俺も今月で個人事業主を廃業します。そして現地で法人を建てます。社長はユウ、俺が副社長。小西さんは取締役になってもらうことになってます。俺とユウは今必死に英会話スクールに通ってます。そして来月頭から渡航して2ヶ月ワーホリして現地のネットワークを作って一旦帰国。その後ビジネスビザ取って再度渡航します。最初は通訳つけたりすると思うけど、死ぬ気でやればなんとかなると信じてます。だって俺には愛するユウと親父のような小西さんがいるんだから。ユウは今でも俺に言います。笑顔が大事だよって。英語喋れなくても笑顔でなんとかなるよって。正直ちょっぴり不安だけど、ユウの笑顔見るとできる気がするんです。マジかー。おめでとう。おい、俺の新婚旅行シドニーにするから早くクラブやってくれ。いい話だな。面白い。完成したら行くよ。またすれ立ててくれよ。キャバ嬢に本気で恋してた。から、キャバ嬢と本気で愛し合って結婚する。に変わったんです。周りくどい書き方してすいませんでした。ちなみに小西さんはもちろん俺らのビジネスで収益上げる仕組みも提示してます。俺は金目当てじゃないからユウと一緒にいれればいいので問題ないです。ユウもそれは納得して小西さんにいろいろ教わってます。いやあ、12時間もかかるとは思わなかったわ。お疲れ、こうちゃん。てか、これ後日談書かなかったらただの切ない話で終わるとこだろ。結果的に本気で恋してよかったじゃん。どうしてもゆうちゃんと小西さん大事にして頑張れよ。ハッピー、エンド来たこれ。こうちゃんおめでとう。人生何があるかわからないとはまさにこのこと。おっさんになってから涙もろくなったな。よかったよこうちゃん。初めて読みながら涙が止まらなかった。おめでとう。そして頑張れよ。ちなみに、俺の名字は高橋。ゆうの漢字はゆう。結婚したら、高橋ゆう、笑顔が大事。福笑い。それではお聞きください。高橋ゆうで福笑い、ぜひ歌詞にもご注目ください。即興で書いた割にはうまくいったでしょ？釣りですサーセン。そして、昔俺は無力な俺の愚痴を聞いてください。で釣りすれ書いて久々に自分のをハムソクで読んで思いついたの。4年ぶりにハムソクのゼロや、チャットモンチーより、今は高橋優が好きです。バイビー。くっそここまで盛大に釣られたのは久しぶりだ、イッチオツ。感動の涙を返せ、イッチオツ。やられたよ完璧に。釣りにしても面白かった。こうちゃんオツ。釣られてけば来ちまった俺の時間返せ。いかがでしたか？すれ違いを乗り越えて、優と小西と一緒にビジネスを始めるはずだったイッチ。まさかの釣りすれでしたが、一致の文才により誰もが信じてしまったのではないでしょうか。今回の動画は以上です。このチャンネルでは、今後も2チャンネル、5チャンネルの面白いすれや感動すれ、伝説のすれを紹介していきます。よろしければチャンネル登録とグッドボタンをお願いいたします。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。